始まるよ。地獄のデス作業始まるよ。ダークネスデス作業始めていくよ。何をするかってもちろん決まってるよね。レベル上げだよね。今からやる作業はキマリを最強の戦士にするためのレベル上げだよね。やっていくよ。キマリを強くするためにはどんな時間も惜しまないよ。キマリをバカにした奴ら全員を、ロンゾ族、小さいロンゾ、弱いロンゾ、そう言ってきた奴ら全員を見返してやろう。見返してあげないとね。わっか、なんかそうな、これ強いな、マルチタレント。違う、スピアマンじゃない。バトメンを決まりスタート。とりあえずルールは追い越さないとね。もう一生ここに俺は住むことにしたから。あとデイ、今デイ10なんだけど、強そう。デイ10なんだけど、デイ20ぐらいまでは、決まりのレベル上げで時間を使おうかなと思ってます。長めで撮っていこうと思います。3人来い。うわ、そういうパターンもあるのか。ちょっとめんどくさいな。そういうパターンがあるのはちょっとめんどくさい。チェア。いや、逃げられた。損じゃんこれ。戦うだけ損。キマリが一撃でな、サボテンダー倒せてたらな、いいんだけど。さーて、みんな出てきて、集まれー、集まれー。あ、ここのやつがなんかいいアイテム盗ましてくんなかったっけ。結構ルール、さーて、ルールも攻撃しよう。はい、今日はね、眠いので、低燃費プレイを心がけていこうかなと思っておりますので。死んじゃうんじゃねえかな。で、ティーダが、あ、ティーダ攻撃したか。あ、ユーナだ、何もしてないの。ユーナなんかして。ではストーリー進みません、多分。多分ですけど、今日ストーリーが進むことはない可能性が高いですね。強いなこいつ。この成長した俺たちをここまでコケにするとはなかなかやるじゃない。ただ経験値はもらっていく。うめえ。あ、そうだ、忘れてた。装備いっぱい落とすから。もう落とした装備全部いらねえんじゃねえかっていう節もあるけどね。これ欲しいな。あ、同じの持ってるわ。じゃあいいや。売りたい。結構食らったな。とりあえずバトルメンバー固定してほしいな。毎回その最後にいたメンバーに入れ替わっちゃうのが嫌やね。何レベルぐらいまでいく？いやー、このあいつだけ出てきてほしい。まあいいか、倒せ。いやー、イライラしてるティーダが。いや、逃げられるよね。
逃げられるんだったらこいつと戦うのはあんま旨味ないな。時間かかるしな。コスパが悪いな。どう決まりのサンダ川。おまあまあ強いやん。いや当たらん。いやいいや、ちょっとこれはサボテンダー3人とかだけの方がいいわ。もう今日はただただレベルを上げていく作業が。ストーリー進みたい、進めたいけどな。昨日11時間やってストーリー進まなかったからな。あーそうそう、こういうのこういうのこういうの、いいよいいよ。まずはヘイスガ。いやユーナでヘイスガだな。ユーナでヘイスガしまして、相手を逃がさないようにしたいんだよね。これキマリが一撃で倒してくれればな。間違えた、一体は倒したい。もうキマリが攻撃してくれたからそれでいい。いや避けられたか。ハリマンボン誰、キマリ、キマリはダメよ。長えハリマンボン、本当にマンボン飛んでそう。あまずい、これユーナー、これまずいね。普通にやられるね、うちのパーティー。うわオーバードライブ打ちて、さっきオーバードライブ打てよかった。二人にも逃げられちゃう。通常攻撃してこい。うわほら、うわほら、そうなるのよ。サボテンダー頑張れ。サボテンダー側の不安も配信に来てくれました、ありがとう。全員を俺の虜にさせるのがこの配信の目的。サボテンダー側の不安でさえも。いや今悪い流れが出てたね。ああこいつはもう直逃げで。でもこいつあれなんだよな、なんだっけ、黒の魔石みたいのくれた気がする。奪ったら、物奪いしたら、しゃあない。とりあえず決まりのレールで、ねえもうこいつばっか出る。君は出るべきではない。サボテンダーの場所だぞ、ここはサボテンダーの家だぞ。こいつに捕食されるだろサボテンダー。時間によってサボテンダーが出るみたいなのあんのかな。あいいよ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 、とってもいい、とってもいいけど命中率上げてほしいな。逃げられちゃうもんねこれで。キマリが一撃で殺せないんだよな。キマリの攻撃力が低い。いや当たんねえし、ハリマンボン、二人にハリマンボンされたらダメなんよ。結局攻撃が当たんないとな、避けられんだよなめっちゃ。あ逃げられた。精神コマンド必中で当てよう。そんなんあんの。いやオーバーダメダメだな。輪っかかなんかが倒してくれればそれでいい。あナイス、一体でも倒してくれるんだったらそれでいいよ。えらい経験値は入る。ティーダに入りすぎました。ティーダ2倍のやつつけてるからえぐいわ。歩くと MP 回復、なんかいろいろ手に入っちゃってんだよな。だったらいらねえか。結構なあの一回装備なんか、あなんかあラグがすごくなっちゃった。ちょっと待って、上下なんか、あ治った。ワッカの命中率頼りすぎるだろ。ワッカって命中率高いの。もうこいつ意味ない、やだ。今回は勘弁してやる。ちょ誰よりもさ2倍の決まりのさアビリティポイント2倍の装備ってないのかな。あるよね多分、全キャラにあるはずだよね。それだけどこで手に入るか教えてくんねえかな。
ハリマンボンだ。守るで死なない？守るで耐えられない？ハリマンボン。守るで耐えられないね。うわあ。調べていいかな？決まり AP2 倍で。さすがにそれぐらいしないと。決まり AP2 倍。あ、改造できるんだって。ラストエリクサー20個でつけられるらしい。ラストエリクサー20個でつくのか。今ラストエリクサー何個持って、ラストエリクサーって入手可能？3個しかない。でも入手する方法があるんだろうな。ってことはちょっと待って、装備も一回さ、いろいろ売りに売ろう。なんか大変なことになってるわ。間違えた。ラストエリクサーの入手方法を調べていい？もうこの辺りからね、調べることになっていくよ。 FF10 ラストエリクサー入手方法。盗めるらしい。めっちゃレアなんだ。今日何食べた？今日何食べたっけ？あ、あれ、アマゾンじゃねえや、セブンイレブンの中本のカップ麺。盗めるらしい。誰から盗めんの？ラストエリクサー、デアリヒター。なんかネタバレっぽいな、デアリヒター。やめよう聞いたことない気がする、デアリヒターって名前。じゃあラストエリクサー、訓練所オリジナルモンスター神竜出現時に30個くれるらしい。訓練所マジで破格だな。条件は水中で捕獲できるモンスター3種を2体以上捕獲。へえ。2体以上捕獲してないのか俺は。じゃあ2体以上は。これちょっとアイテムをさ整理したいな。AP2 倍つけたいよな。ちょっといろいろ今日はもうそういう日です。 なぜなら俺が眠いから。 FF10 プレイしたのがはるか昔すぎて砂漠あったことが思い出せない。あるよなそういうの。俺はキマリをマジで最強にしたいと思ってるので、もう攻略を見ていきます。今日は攻略解禁です。スプラッシャーとアケオロスとレイジングスパイクを2体以上捕獲すればいいらしい。捕獲します。そうするとラストエリクサーがいっぱいもらえるらしい。いろいろ買ってくれおじさん。ちょっと武器が多すぎる。何がいらねえんだこれ。なマジ相当できればなよかったんだけどな。もうこの2桁、あ、なんかやばいの撃っちゃってね俺。あ違うか、びっくりした。やばいの撃っちゃったかと思った。違う、2桁円のやつは売っていいよな。いや3桁円も売っていいか。
ウォーターボンバー、こういうのはいらない。もう1個のアビリティのやつとかもいらないな。2個もいらなくない？もう今3つのやつ売っちゃったな。3つ空いてるやつ、2個のやつももう今時じゃ、今更じゃない？今更属性攻撃が、まあ、どれぐらい今後役、いや3桁もいらんだろ。もう3桁はもう問答無用で売る勇気が必要。もう俺は4桁以外興味ない。でも3桁のやつつけてるわ。これダメだ。おじさんどうもどうも。なんで全部いらないだろ。特攻撃とかもっと強いの持ってる。ダブルエッジ、炎と氷、いやよくない、いらない、いらないのかな。いらないことない気がしてきたな。いいよもう全部売っちゃえ。3桁である意味はバファイ、あマジでね、装備がいろいろ手に入りすぎて。また手に入れりゃいいだろ後に。いらんいらんいらん、3桁である意味なんかないんだから。またどうせ手に入るって。大丈夫大丈夫、水半減とかやばい、いるかも。でも知らん。なんだこれ強いな。え、これ562円なの？そんな強くないってことか。安いってことは強くないってことだよな。いいよいいよ、うろうろ。バーサク防御、アキソロ多いだけで売り値高い。そうなんだ。え、そうなの？アキソロだってほら見て、2個あるけど600円だよ。安くない？貫通パワーチェンジ、雷攻撃、まあ、いらないじゃん、全部売っとけ。もう後悔は置いてこよ、意味ない。なんでこれこんな高いの？パスファインダー、そんなた、いや先制ってそんなに有用なのかな。先制って有用なのかもな。FF10 でウォーター系が活躍してるの好き。先制が強いんだ。ウォーターなんかなかなか使うタイミング。え、これ目覚めの指輪ね、2個アビリティ空きあるけど。でもいいや。貫通水攻撃。何も内容見ずに売っちゃってるけど。いいかな。知らないよね。そんなんなかったって思えばいいだけだし。これなんか激レア武器とか売ってそうで怖い。激レア武器は3桁にはならないでしょ。多分これ2万5000円とかでしょ多分。さすがに激レア武器じゃない限りは売っちゃっていいの。ヘナチョコなのが1つついてるのと4つじゃないかな。なるほど。まあこれ結構空いたでしょう。オパボックス、よし。うわすごい、ほらこの辺りサイドはいいんだ。毒攻撃下位に。でも俺が今からやることはガガゼド山の奥に行って水ポケモンを2匹ずつ捕まえることなんですね。そうするとなんかめっちゃいっぱいあれがもらえるらしいんですね。あれ？こっちか。ラストエリクサーがもらえるらしくて、でラストエリクサーが20個で、AP2 倍のアビリティつけられるらしいんで、決まりの武器に AP2 倍をつけます。訓練場の敵解放でもらえるアイテム調べた。そう、あのラストエリクサーをもらう方法が知りたくて調べちゃった今。そしたらここで泳い水の、これって HD 版、そう水の敵を2人ずつ2匹ずつ手に入れるとラストエリクサーをもらえる敵が出てくるらしい。
まあ、出た時点でもうラストエリクサがもらえるらしいから。でももう1匹ずつは捕まえてるよな。まあいいや、2匹ずつ捕まえていくか。お、すごい、1人一撃倒せるようになった。スプラッシャースプラッシャーは2体ゲット。もこれでよし。あれ、2匹ゲット。4体いた、スプラッシャー。今のところ改造で有用そうなのはないと思う。スプラッシャー2体ゲット。あとはあのビーム打ってくるやつと、でも1体ずつ捕まえれば多分いいと思うんだけどな。本当なんでこいつらしか出てこねえんだよ、こういう時に限って。いつももっといろいろ間違えた、盗んじゃった。あ、いいのか、これはあれか。え、鉄鋼手榴弾くれんだこいつ、めっちゃいいじゃん。今日はねもう眠いんですよ俺。今日の朝7時まで FF10 やってて、で8時ぐらいに寝たんだけど。あ、いいね、10時ぐらいに起こされちゃって。やってくださいっていう謎の文言が現れてやらされたんですよね。そのせいで今日全然眠いです。でもやっぱりレベル上げしたい、体がレベル上げをしろって言ってたからレベル上げをします。今あいつも2匹捕まえた。あとこのこいつだ、レイジングスパイクを1匹捕まえればまあもういいんだ。え、そんなちょろいの、簡単すぎじゃない。ただレイジングスパイクはちょっとな、出づらいのが懸念点だわな。いいね、魔石が思ったより強そうだったからいっぱい手に入れられたらいいね。こういう作業中に、もう今日はだから作業配信です、ほぼ。デイ10と書いてあるけどデイ 9.5 です本当は。まあわかんない、もしかしたら進めるかもしれないというわずかな希望のためデイ10とさせていただいております。わ、出ない、なんで出ないの、出てよ。本当はルールにもつけてあげたいけどね、2倍。だ、次はキマリを、まあ、ルールが、でも多分ルールの奥地まで届くんじゃねえかな、キマリ。これもうちょいしたら、これでレベル2倍のキマリになったら、あ、鉄鋼手榴弾はその手に入んねえんだ。アビリティポイント2倍の決まりになったらそれなりにルールーワンチャン追いつく可能性あるよ。でルールーに追いついたら、もうだってルールーはもう最奥まで行ってるから、ルールーの次はもう決まりの自由度が出るよ。そうなってきたらブンドルのがいいアイテム取れるとかあんのかな。キマリの槍がルールーの最奥に入っちゃう。なるほど、面白い。先制攻撃された、しかも全然出ない、あのなんたらスパニッシャー。でももう一回捕まえてるから、あ、死んじゃった。一回捕まえてるからまあなんか大丈夫そうでもあるけどな。2体目、まとめて2体持っていかなくても多分大丈夫そうであるけど、一応なんか懸念、なんかまたこれで足りないとかでまた戻ってくるのはめんどくさいから2体以上。あー、いいね、2体ちょうど出てきてくれた。倒せないかな。おー、倒せるようになってる、強くなったね。これね、オーバードライブ使っちゃうとねダメなんよ。一応10体捕まえとく。え、10体捕まえるとなんかいいことあんの。
よいしょ。2体ずつって書いてあるけど嘘ってこと？騙されたってこと俺は。ナイス、これで2体ずつ捕まえたので帰ります。お家に。2体どころの騒ぎじゃない。10体で観察させないと出ない敵とかいる。へえ。まあ別にラストエリクサーが欲しいだけだから、また必要になったら。1体捕まえたらもうよしにしてほしいよな。あ、エンカウントなしが便利すぎるマジで。ありがてえ。今日はローテンションレベル上げ配信なので。でももしかしたらストーリーも進めるかもしれないよっていうことによって、見なきゃいけない、この配信は見ないといけないんだなって思わせるテクニックね。レベル上げだよって言い切らない、常にドキドキハラハラさせていく。うまいですね、テクニカルプレイヤーですね。真の戦いの前にこんな悠長なことしていいのかな。もうなんならレベルボリボリ上げてさ、オメガ遺跡も攻略したいけどな。そしたらおもろくなくなるかな、あれが、ラスボスが。よし発進だ。ジェクト様シュート3号と同じやり口。ジェクトシュート時って何、ジェクト様シュート3号って何、そんなあったっけ。ジェクトシュートじゃなくて、ジェクトシュートの時俺そんなことしてた、もう覚えてない、昔すぎて。ジェクトシュートがポッポッポッポロポポッポッ、ラストエリクサーいっぱいくれー。ジェクトシュートの正式名称、そうなんだ。そんなかっこいい名前なんだ。これどうやったら開くんだろうね。なんかいろんなアイテムを入手してきたら、あ、来た、やったー。一回戦ってみるか、せっかくだったら。何が出たんだ。うわ、なんだこいつ。あ、水の中のクリーチャーなんだ。へえ。え、じゃあこの3人で戦うしかないってこと。勝負師の魂、あ、強い。シャイニング、これ全体攻撃じゃなかったっけ、オメガ遺跡でやられた。あー、おー、耐えてる、すごい。ティーダやるじゃん。でも絶対負けるよねこれね。オーバードライブ使うのもったいないからやめよう。水中のクリーチャーなんだ。これ盗むやつはどうなんだろう、負けた時。なんか勝負師の魂とかいう謎のアイテムは盗めたけど。アイテムもらえるんだ。これだ、何かに使えるようです。大事なものとかではないと。よっしゃ、これで改造するぞ、決まりの武器を。 AP2 倍の決まりの武器作れるぞ。これなんで装備、これ埋めるってことできないの、ここを。これなんかどうにかなんないの、これ。もうこういう仕様なの。使えねえな。やっぱいろいろ売っちゃったから空いてる空いてる決まりの武器ないかも。甘えるな。空いてる決まりの武器がもしかしたらない。あ、あるある、グローランス、これでいいか。グローランスぐらいしかない。タランチュラ、せっかくだったらな、強い攻撃もちょっと武器売ってないかな。君、あ、捕獲の武器売ってんだこの人は。あれなんかさ、どっかでめっちゃ強い武器売ってくれたんだったっけ。あれどこだ、大若屋かなんかだっけ。勝負師改造でめっちゃ良かった気がする。あ、なんかがつくってことか。ドラグンスピア、
何でもいいな別に AP2 倍だったら、むしろ1個だけみたいなやつでいいんだけどな。 AP2 倍だけつける。通常で AP2 倍いらないもんな。いや変に打ったせいでグローランスよ、だってこれ4つだもんな、もったいなくね。まあいっか、これにつけよう、グローランス。AP2 倍きた。あ、これか、ピンチの時のゲージの上がり方が2倍になる。へえ。汗の取ればオーバードライブしませんが、え、ドライブを AP に。へえ、こんなのがあるんだ。汗の扉って誰から奪ったやつだっけ、なんか誰から奪ったやつだね。え、これ良くない？オーバードライブしませんが手に入る AP が増えます。これ決まり、激レベル上げ決まり作れるじゃん。こんなんどっちもつけるでしょ。セーブしてからにせよかった。これがクソ強い。へえ。まあいいや、もう決まりちょっと俺は心中するそのつもりで。こっちから帰れるか。扉はアルテマ、ああそうだ、アルテマから奪ったわ確かに。よっしゃ行くぞ、決まり。クソレベル上げ始めます今から。決まりの、誰しもが考えつかないほどの最強の決まりを、通常攻撃がカンストするぐらい強い決まり作るわ。それぐらいできないとな、決まりのためにセーブしとこう。もう今日は眠くなる限界まで決まりのレベル上げです。でそれなりに多分オーバードライブの決まりの上がり方を変えよう。今が闘志でしょ、ダメージを与えると、倒すと、バトルで勝つと、バトルで勝つとがいいな。参加してると勝つとどっちが多いんだろう。勝つとにしようか。オッケー。よっしゃ行くぞ。昨日朝7時半までやり続けて解放させたサボテンダーたちを狩り尽くす。一匹たりともいなくなるまでサボテンダーを狩り尽くす。それが俺のやり方じゃ。だから多分今のやつで勝利したら、え、あのドライブが溜まるってやつも挑発修行とか良さそう。挑発修行、挑発修行って何、どういうこと。挑発を覚えさせろってこと、決まりに。だ、決まりがね一撃で倒せてくれる。あ、ちょっとスイヤ版いじるか、すでに決まりの。決まりが一撃でねサボテンダーを倒せるまでパワー上がってくれればね楽なんだけど、決まりだけスイヤ版いじろ。また決まり一撃でサボテンダー倒せんねんだよな。ティーダの AP2 倍より多く AP が入るわけだからね。スフィア版決まり、一旦決まり一番奥まで行こう。いやこれ一回さ4アップ、これね開けていいと思うわ。もう俺決まりをマジで強くするつもりだから。レベル2スフィアいっぱいあるもんね。これ開けちゃって、でパワースフィア、もっとパワーが上がる魔法防御スピア、 HP スピア、命中スフィア、あ、命中スフィアいいな。いくつ上がるんだろう命中。素早さスフィア、いやこういうなんか雑スフィアを全部決まりに投資しようかな。投資します俺は。
で命中スフィアも。もう俺は最強の決まりを作るから。全部こういうのは4アップ、いいね。カンストまで行こう。こういうのは全部4。あっつ、すげえ、マジサボテンダーのとこ行けるようになってからめちゃめちゃレベル上がり幅早いな。あ、もうここファイガマできた、やば。じゃああれわざわざ車ホースフィアでガー取ったのはちょっともったいなかったな。もう来ると思わなかった、ほぼ使わないでガマできちゃった。もうちょっとだぞ、ほらルルーもすぐそこにいるじゃん。おい追いつけるぞ、決まり。ルルーにお前ならいけるぞ、決まり。追いつこうじゃん。あ、これだったらデスをやれよかったな、このスフィアで。もったいないことしたわ。まあいいや、これからいっぱいレベル上げられんだし関係ねえよ。もうバチバチ最強の決まりにします、うちの子。そしてうんこがしたくなってまいりました。ああ、行くぞひまり。自分の分のスフィア取ってルールに追いついてこれか。おい、あんま言うな、これからもっと強くなるんだから。決まりだけで、決まりクリア目指すぐらいの気持ちで。ルルに追いつけるってことは相当すごい努力してるよ。でもルルも今もう10レベルぐらい溜まってるから、まあなんとも言えないんだけど、相当努力してます彼は。あんま言ってやんないでください、なんでもいい。でバトルメンバーを今あり、まあユーナかな。でルールも戦ってほしいからユーナ、そうだね、この3人。ルールもなんだかんだ強くしてあげたい。え、でもでも魔法がやっぱりねちょっとね不遇というか、後半うわー、あいつだりんだよな、あいつだるい、あの飛んでるやつ。あいつが一緒に出てきた場合ちょっと戦いづらいんだよな。決まりさ、一撃でさサボテンダー倒せるようになってないか。うわー、まず当ててくれよ決まり。こいつ特にあれはないのか、苦手意識は。あんま強くねえな、逃げちゃうもんね、下したらね。倒せ、うわ、もう攻撃が当たんないじゃん。いや、これはオーバードライブだな、ディーダンの。よいしょ。だルールも追い越します、なんなら。でもルールも一緒に出ちゃってるか。だこのあと何覚えさせ、誰のところ行かせようかな、それ次第だよな。決まりが誰のところ行かせるか。リュックも、でリュックのレベル上げて、なんか難しいんだよな、リュックのレベルって上げて意味あんのかなっていう。結局技使うから、これ勝つときに決まりのところに人はいなきゃいけないのかな。弱っ、器用貧乏なんて言わせないよ、最強貧乏にさせる。そこまでだ、
ーロンの後ろがいいかも。いくつ入った決まり見てなかった。わーでもすんごいすんごかったと思う見てなかったけど見てなかったけどすんごかったと思う。すんごかったはず。でもできればもうすぐ、もうアルテマウェポンオメガを倒すぐらいの気持ちでいくよ俺は。いやこいつマジ意味ない。何のために出てきてんのこいつは。どんな顔して俺たちの前に現れてんのこのよくわかんない鳥は。サボテンダー以外出てこないでほしい。サボテンダー以外エンカウントなしに なんないかな。サボテンダーも地味に倒すの難しいのに。いやなんで一緒に出てくるかなあいつ。ナイス。逃げたか。サボテンダー以外これ本当に黙々と無言でやりたい。もう配信切って無言でやっていい次の配信でめちゃめちゃレベル高い状態にして持ってきたらダメ。それぐらい淡々とやりたい。レベル上げ。あんまり全…あ、間違えた。ルール普通に攻撃されちゃった。他のやつもな、出しちゃうと。捕まえなくていいんだけどな。まあいいか、捕まえといて損はねえのか。いっぱい捕まえたら。いくつあった？うわ、経験値いくつ入ってたか分かんないな。ラスボスはぬるゲーになるな、このままだと。申し訳ないけど、でもそれはキマリを最強にしたいから仕方ない。え、どっちが面白い？いや、キマリマジ一撃で倒してくれ。逃げられるじゃん、どうせ。大丈夫だった。ルールーはな、いや当たらん。キマリ当てろ。倒した？いや倒せなかった。キマリ800必要だもんね、あいつ倒すのに。ぬるくない方がそれ面白い。そりゃそうだ。でも無理だよ。 T だもん。いやさ、ティーダの武器を攻めて変え、あ、今武器変わってるか、捕獲の武器になってるから AP2 倍じゃないか。でキマリが一撃でね、サボテンダーを殺せるようになってくれたらね、いいんだけどね。一人でも頑張れるように。今みたいに800あるからサボテンダー体力が。あーこいつ嫌い。出てくるだけ無駄だよ。時間返せよ。でティーダの素早さに勝てないと結局まだティーダたちに経験値が入っちゃうからな。早く。いや、やば、これは熱すぎる。いや当てて欲しかったな。倒して欲しかったな。当てろ。いやーマジか、逃げんな。うわー、ハリマンボンか。キマリに？キマリにはダメだろう、どう考えても。キマリはダメです、ハリマンボン。そしたらまあこれでユーナにも経験値が入るんで3万点入るよこれ。嘘でも当たれ。うわー逃げんな。うわー逃げられた。2万点です。まあ十分だけどな。
え、なんかキマリあんまり経験値入ってなくね。え、俺装備変えてないか、もしかしてキマリの。あー、もったいないことした。いや、変えてないわ、バカだ俺。最強の作っただけで変えた気も気になってたわ。キマリだけのレベルを上げる方法かな、ありゃいいんだけどな。当たんないんかい。倒せ。いや、当たんなかったら逃げられる。ハリマンボはもっとやだ。ハリマンボンどうにかできないのかな。さすがにかわいそうだから、フェニオ、フェニオもなくなりそうだな。ナイスー。ドゥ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 挑発を覚えさせろってこと？修行って何？挑発はわかるけど、修行って何？3万ぐらい入ってた？マジで？いや、いいね、2人。じゃあキマリに挑発を覚えさせるか。え、でもさ、キマリの修行は食らったら AP 溜まるやつ。へえ、めっちゃいいじゃん。他のみんなもな、他のみんな AP2 分の1みたいなないの。当てろ。ナイス。避けられる。当てろ。いやー、避けられる。逃げんな。じゃあハリマンボンだったらいいや。いや、1位だったらもう最悪起こさない。ティータが強くなりすぎちゃうから、これティータ起こさないでもいいかも。さすがにそれはもったいない。さすがにそれはもったいないか。俺が見据えてんのはあいつだからね。ラスボスの前に当てろ。うわ、逃げられる。いや、そうだよね。ラスボスの前にあの、あいつを倒すこと、目標は。オメガ遺跡のオメガ。うわ、やばっ、キマリ。お前キマリ覚醒だぞこれ。サボテンダーに逃げられても AP もらえるから、キマリの AP だけもらって。え、何それ。サボテンダーに逃げられても AP もらえる、修行でってこと。ちょっとデスは覚えとくか、一応決まり。ちょっと遠回りしちゃう、もったいないけど。修行で、へえ。修行って誰のアビリティ？よし、が覚えたぞ、キマリ。よくここまで来た。なんか誰かのオーバードライブタイプ。え、オーバードライブタイプであんの。ちょっと待って、まだ出てないんじゃない。まだ出てないわ。あ、あるわ、これか。敵からダメージを受けるとアップ。なるほど。え、勝利よりもらえる。あ、そっか、でも挑発すればいいんだもんね。でもさ、それティーダより足が速くないと効かねえよね。
人のアビリティもらうみたいなスフィアってないのかな。効率わからん、何が一番効率いいんだろうね。特殊、お来た挑発、これ使うでしょ。よいしょ、これは最強になるぞマジで。超超金かけてる決まりに決まりに全てを尽くして、俺はもうマジで決まりが一番いいやつだから、このゲームにおいてこんなやつはマジで意味ない。逃げるんじゃねえからな。でも決まりより、決まりの方がティーダより足速くなんないと、これ一生経験値入んなくね。ティーダにも入っちゃわない。あ、ティーダを戦闘にしなきゃいけないのか。そしたら、うわっ倒せ、あー臭い息、これ全員敵全体、アクアブレス、これ全員殺せないか。火炎、なんか属性ダメージあんまり入んない気がするんだよな。やってみるか、燃えろ。いやいやいや、敵決まり、お前やるじゃねえか。いや6万決まり、1バトルで6万決まり、やってんねえ。そうか、ティーダ外し、足押さえてすればいいんだ戦闘。でもトンズラしたい、まあトンズラしたいときは帰りゃいいか。バトルメンバーをじゃあ足が遅いルールーとアーロンにして、で決まりがおのずと一番最初に動けるようにしよう。いやこいつが出ちゃうともうめんどい、トンズラも覚えさせたいな決まりに。サボテン倒さなかったらティーダには入らない、え、そうなんだ、え、ティーダに入らなくてもサボテンダーの経験値は入るの？逃げられたらってこと？次に会ったら叩きのめす。やってみよう次。これなんならティーダを先頭にして、でティーダのタイミングで決まり出しゃいいんじゃね。最初ティーダが多分動くから、そこに決まりをこう入れ替える3体。いや、いいねいいねいいね、これで決まり、決まりに装備しているドライブを AP2 の分内入る。なるほど、そういうことか。でもそれだと入る量少なくない？とりあえず挑発、うん、逃げられた。ハリマンボーン、これ1万ダメージがどうなるかだよね。だから1万ダメージの扱いが効率わからん。なるほど、まあでも決まりだけに経験値が入ってほしいってなるとそうなるよな。難しいよなやっぱり。まあ、ルールにも入っていいか。何よりティーダがちょっと育ちすぎちゃうから、こんばんは、やっぱり寄り道してる寄り道とかじゃない、決まりよ。万本1本でどれだけ経験者いるかね。確かに寄り道とかじゃないよね、普通に。もうただのレベル上げ、もう今日は進みません、ストーリーが。わあ全然避けられる、わあ避けられすぎ、終わり。いやティーダにめっちゃ入っちゃうのオーバーキルで。さあ万本食らったことでどれぐらい修行が
8万桁違いだ。万本食らうと桁違いかもしれん。これ決まり、やば。万本食らう決まりやばいぞこれ。ちょっと待て、毎回万本食らってもらわないと決まりに。いや8万はやばい。まあ今3人いたっていうのももちろんあると思うけど、挑発ループで最強になっちゃうね。でオートフェニックスとかついてたらもっと強いんだけどな。そうすればもう決まりだけに全部の攻撃がいくから。いやこいつはマジでめんどくさい。逃げるんじゃねえからな。オートフェニックスついてたらもっと大変なことあるぞ。マンボ1万ダメージがじゃあ全部その分いってるってこと？AP にどうなんだろう。マジで出てくる意味ないこいつ。今回は勘弁してやる。だって3体だから普通多分、決まり2倍だから3万6000は入るはずなので、その2倍だから、7万2000で8万だからちょうど多分1万ダメージ分入ってるわ。ってことは万本食らった分ちょうど入ってる1万、多分そんな気がする。ミスってる。なんで？よし。ただ問題は、キマリが一撃で、そう思うとそんなに、まあそうだね。マンボわざわざ食らって。でこれで2匹逃げてもらうまで待ってればキマリにだけ1万入る。ちょっと一回これキマリがいくつ入るか見よっか。多分いずれ逃げるでしょう。多分待ってれば。あとはずっとガードで逃げてもらう。万本すんなよ。キマリに万本してくれ。万本めっちゃキマリに売ってもらう作戦でいくか。それかキマリ万本作戦で挑発して、キマリに万本打て。万本ガード、いいよいいよ。キマリ万本システム、キマリが全て体で受ける。あいつが逃げるまで挑発してる最中って逃げないのかな。挑発してる最中に逃げないんだとしたらちょっと話は別だな。あ逃げた。さあマンボン2回食らったキマリのみ。え7万ちょっと待って、ええマンボン2回だよね。マンボン2回だよね。やばいかもこれ。革命入ったかも。キマリのみのレベル上げ。ちょっと待って、2万本でしょ今の。縛ろういいよ、キマリだけだったらいいだろ縛らなくても。これでキマリ以外にさ経験値入んねえでさ、キマリが万本食らいまくればもう勝ちぞこれ。キマリのレベルがクソ上がるぞ。激アツ。キマリはいくらレベル上げてもいいっていうルールあるじゃん、このFF10 において。叩きのめす。決まりぐらいいいだろ。ちょっと待って、7万2万本で、え2万本だったよね。3万本ぐらい食らった。いやいい、めっちゃいいめっちゃいい。あミスった、これティーダじゃダメなんだ。いやティーダでヘイストをキマリにかけて、で挑発して、できる限り万本食らいたいんだよな。万本いいよ、万本。いやいいね、
いいよ、マンボン最高、マンボン最高。あ、でもこれさ、逃げられたか。普通に死ぬ可能性があるな、パーティーがオールマンボンで死ぬ可能性がある。それが唯一の懸念点。相手が逃げてくれたらいいけど、ずっとマンボンしてきたら。キマラ逃げ頼む。いや、なんでティーダに行くんだよ。ティーダに行っちゃダメでしょ。マンボンはキマリ、キマリに行け頼む、キマリに。いや、なんでダメだ、それまずい。普通にパーティーが終わる。カバウ覚えなきゃダメか。カバウ、この後普通に死ぬ、パーティーが壊滅する。これ挑発よりかばうのが良かったんじゃね、鉄壁とか。なんでユーナに、いや、これまずい。もう一体がマンボン撃ったら壊滅する、パーティーが。あ、終わった。もう何してんだよマジで。最後セーブしたの結構前じゃん、めんどもう最悪、何してんだよ俺。うわ、かなり前だよねセーブしたの。だってここ今日入る、ここに入ってくる前だもんね。挑発じゃなくてかばうか。だってマンボンをさ、うわ、今のは科学者の先読みが甘かった。確かに忘れてたわ。そうだよな。でもまあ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 、ほら、でもまあオーバードライブタイプをキマリ修行にして、ほらキマリゼロだもんね。かばうなら逃げられる可能性出てくる。ああ、そうか。え、でも2回であんだけ入ったんだよ。え、これ挑発もまだ手に入ってないよね多分。いや、ほら、うわ、だる、もうセーブしときゃよかった、スピア版いじった後。クソだり、ちょっとうんち行ってくるわ。ごめんみんな、待ってて、1分の広告見てて。いや、うんちだったら3分でいいか。行ってくるから待っててくれ。すまん。
はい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 と、めんどくさいね。始めますか。もったいね、せっかくガマで覚えたのに。まあでもサクサク経験値は手に入りそうなんでね、やっていきましょう。もう今日は決まりよ。こっちにさ、セーブポイント欲しいよな。なんかポータブル、ん？ポータル？ポータブルセーブポイントみたいなないのかな。ここに置いておけるみたいな欲しいよな。であれだな、2体以上の時は倒さなきゃダメだ。でそれはね、キマリがね倒せるようになってくれないとダメだ、自力で。キマリの攻撃力を上げなきゃいけない。でキマリの装備も変えてない気がする。そうだよね。じゃあ出てこいや。あれ、これもしかして輪っかにさ、もうボール持ってる時点で戦闘にいなくても敵出てこないパターン、あっぽいな。あ、もうこの誰かが持ってるだけであれなんだ、出てこないんだ。戦闘メンバーに持ってる時に限るかと思った。だこことかも本当はミスターティーダ出すんじゃなかった、先頭に。ティーダの足が速い。2体以上いるときは倒さなきゃダメかもな。あ、覚えてないのかまだ。そっか、じゃあやらかしたわ。そうか、覚えてないんじゃ。決まり、いいね、決まりでいたのでかい。ダブルハリマンボウだったらちょっとまあ困る。ああ困る、それこれ防戦一方になっちゃうね。開幕決まりで倒すべきだったかもしれない。あ、決まりじゃねえや、ユーナで倒さないとダメだったかも。修行に変えた、さっき変えたはず。変えてない、決まりのオーバードライブタイプか、溜まってるな。変えてないかも。決まりに行け。あーでもオーバードライブゲージが溜まったらあれ、わかんねえな。うわー、もう一生これの繰り返し。しかもこれユーナで倒した方がいいな。うわ、これまずいな。またやり直しになっちゃう。ハリマンボンが2回来たら終わりだもんな。ちょっと1回、いや、ドライボー AP につけてる。これどうしようかな。多分フェニオじゃ間に合わないよな。フェニオでもし相手が2回ハリマンボウだったら終わりだもんな。全然逃げねえんだけど。ハリマンボウ2回ってことはないってことにしよう。あ、逃げた。ティーダに行ったか。なんでこんな逃げないの、もっと逃げてよ。まあ1体だったらもう絶対大丈夫。これ今何してんの、レベル上げ、決まりのレベル上げ。ハリマンボン打ってきすぎだろ。しかもユーナに行くなよ、早く逃げろよ。何してんのこれ。レイズを決まりに覚えさせる羽目になるぞこのままと。全然に、あー、いい、それはいい、それはいい、ありがてえ。逃げてくんねえかな。相当、あ、今挑発するべきだった、ミスった。なんで俺挑発しなかったんだ。
ケマリをフンドにしてティータとか誰かに挑発を覚えさせるのが一番いい。あーでティータ死んだら経験値入んないしってことか。なるほど、それも後でやってみよう。逃げろ。あいおいなな、まんおいしい。激おいしいですこれ。いや、そっちやってみようか。これはもう7万ぐらい手に入るってことが分かってんで、禁断の技に手を出したのか。もう決まりを最強にしなきゃいけねえからね。フンド、仲間がダメージを受けるとアップ。で、回復は一応しとくか。よいしょ。もうこれをずっと繰り返すよ。マジで最強になっちゃうけどいいの？いや、決まりは最強になって叱るべきでしょ、なるべきでしょ。うわー、で一撃で決まりがね、普通に攻撃倒せるようになったらいいんだけどな、通った時に。でどれぐらいまでレベル上げるかだけど、決まりは最強にしても全然いいでしょ。決まりがな、サボテンダに攻撃当てた時一撃で倒せればな。ハリマンボいいね。あ、これめっちゃ今2体逃げてくれたのでかいな。戦いやすいわ。で3体の時は普通にあれした方がいいのかな。ほい、MP、MP がな、ティーダの MP がなくなることが懸念点。ユーナポジに挑発を覚えさせるといい。なるほど。じゃあシンプルにユーナじゃない、レイズ持ってないとユーナ起こしてあげられないから。これいいよ、めちゃめちゃ。何回、これ待って、一回でカンストするぐらい。これ逃げるか、さすがに。あ、やべ、あ、まずい、それは。まあ、そういう時もあるか。あ、そうか、今、ユーナポジがあれ持ってればね、そうだよね。挑発持ってれば。かかってきなさい。ユーナに行ったもんね、挑発が。確かに。ユウナに挑発を覚えさせたいな。ヒマリがフェニックスのを専用にする。確かに。フェニオマックス無限個買ってきて。え、これやばいんじゃない？相当ダメージ入ってるよ。全然逃げないし。これあれか、逃げないのはずっと挑発してるからか。え、これやばくない？ちょ、いくつカンスト経験値入んじゃないの、あいつが逃げない限り。ちょっと待てよ、おい、来ちゃうんじゃないのこれ。おい、これ来たぞ、みんな禁断の技。わかんないけどね、これでいくら決まりに入んのかがわかんないから。あいつがこれだから噛み合う、あいつの逃げと攻撃が噛み合い続ければ。これ逃げる、あ、逃げた、よし、いくつ、いくつ、いくつ、やばいんじゃない。うわ、9万禁断すぎる。禁断すぎます、皆さん、これこれはマジで禁断かもしれん、みんな。ただ俺は します、決まりのために。ちょ、決まりにしか入んないからいいじゃん。マジで最後にもうどうしようも、もう召喚獣みたいなもんよ。じゃあフェニックスの音と、大量のフェニックスの音といろいろ買ってこないとな。で、ユーナに挑発を覚えさせよう。
悪いみんな、今日キマリが神を超える日を、神を超えるのを見せることになるかもしれない。やばい、1回のバトルで9万点だ。1体でいいんだよね、むしろ1体のあのあいつが出ればいい。あれって99,999超えんのかな。3体とかだとむしろダメだね。3体の時はトンズラしよう。一回引けていくか。クリアしてからはダメなの。ダメでしょ、道中で決まりが強くないと。俺は決まりが道中で強くあってほしいんだ。クリアしてからどうせこのゲームやんなくなるんだから、クリアするまでにやるのは一番だ。あんだけバカにされたんだから、決まりのことみんなに。よし、今後も見返してやろうぜ決まりな。あ、小さいロンゾ、弱いロンゾ言われてかわいそうだもん。一回セーブ。このスフィア、セーブポイントのスフィアに降りれたら一番いいんだけどな。戦いが面白くなくなるとか関係ない。俺は決まりに強くあってほしいだけ。で他のみんなのやっぱりレベル上げない、面白くなくなっちゃうから他のみんなレベル上げない方法がいいわけじゃん。それでちゃんとあるわけだから。挑発覚えてくれユーナ。よし、ユーナも挑発覚えました。これで決まりに経験値がザクザクです。皆さん頼んだぜ。もう戦いはしないと。ハリマンボンでダメージを食らうことを目標にやっていくと。最高です。ただここの降り立ってからこの地に降り立ってからあそこまでが遠い。サボテンダーの町まで。やっぱ RPG の楽しみ方ってたくさんあるじゃん。俺はね、圧倒的な力でラスボスを粉砕するのが好きなの。ラスボスというか敵を、ボスをはちゃめちゃにレベル上げてから行きたい派だから。そういう実況者もいるよね。やっぱりさ、ゲーム実況ってギリギリで難しいみたいなあるじゃん。ノンノン、決まりが強ければそれでいいだけ。サクサククリアです。あとはもうこんだけ時間かかったんだから。逆に でもどうしても勝てなくなった時にキマリに頼むと。言うてだってキマリがさ、最前線でこのティーダたちと戦えるようになるまでどれだけ時間かかるかって話じゃない。このレベル上げの方法でも。あ、セーブしていくか。一応このレベル上げの方法だとしても、キマリがそのシーモアとかとちゃんと戦えるようになるには相当時間かかるよ。2周だよね、目標は。アーロンに追いつく、キマリが。この配信の目標今日も10時間レベル上げ。部屋が熱い。川口強くなりすぎると感動するシーンで、俺強いから何も響かねえそんなことはねえだろ別に。わかんねえけど、一瞬で終わっちゃったって。まあでもそうだね、苦労して倒した方がいいのかもしれないけど、決まりはいいじゃん。ダメ？進めた方がいい？決まりにアルテマ覚えさせようぜ。じゃあせめて決まりに恐ろしいホーリーとアルテマ覚えさせようよ。じゃあそうか、これストーリークリアして決まりぐらいなら
ストーリークリアして、いやそうだから他のやつに経験値入んない方法でこのレベル上げができてるからいいんじゃん。いや1体はもうダメよ、甘えてるね。1体出ちゃったか、1体出ちゃダメだよ。これ挑発二重掛けしたらどうなるんだろう、聞かない。え、かわいい挑発の仕方が、あ、聞かないんだ。これ牙にヘイストかけてたからよかったかな。でここで挑発、うわうま、これクリアして割り切って強くなるのに専念するのも大津だもん。確かに、であのオメガ倒しに行ったりとかな。うわこれうま、ちょっと待って、これやばくない？2倍のスピードで経験値入っていくぜ。これだ、目標を作りたいのはキマリのだから攻撃力が T だと並ぶとか、そういう目標を作れば、でとりあえずルールーに追いついて、かかってきなさい。これやばくない？99,999 がカンストかな。ハリマンボ打たなきゃいいのに。挑発されても逃げてりゃよくない？これやばいぞマジで。しかも挑発1で打てんだ。これこの MP 消費1のやつ強すぎるな。この装備からさ、あの属性外すっていうのあったらな。あれ MP 消費1の装備についちゃってるもんね。あれが水属性がついちゃってるから、ワンチャン敵によっては回復される可能性があるよな。まだ挑発効いてるよねこれ。これはちょっとやってるかもしれんな。9999がマックスだったらハリマンボン何回でとか。でも倒しちゃいけないんだよな、あいつが逃げなきゃいけないからな、他の子に入らないためには。もうなんかでも乾燥しそうだけどな、経験値この量のハリマンボン食らってたら。これトンズラしたらどうなるんだろう、 AP 入んないのかな。もうちょっとみんなの動きが早すぎてガードすることしかなくなってる。逃げてくんねえかな。ちょっと一回挑発やめてみるか。え、トンズラしてももらえる？じゃあ今一回逃げてみるか。もうだってカンストしてそうじゃない？99,999 以上があるんだったら話は別だけど。逃げるんじゃねえからな。うわ10万超えますじゃあ一生やってりゃいいじゃん。ああ見つけちゃった雑談のお供、雑談のお供背景見つけちゃったな。みんな999,999いきますかだって今の一瞬でうわ2体いんのか。2体の時はねトンズラの方がいいよ。1体出てくると待った方がいいかもしれない。これ今回は勘弁してやる。これやばいぞマジで。ちょっと待って、ダメかもみんな、ニヤニヤが止まらん。決まりの最強伝説の始まり。1体、いやー1体だけど、決まりの最強伝説始まっちゃうって。壊れるゲームが、決まりが壊れちゃう。決まりは壊れるぐらいしないと強くなれねえからな。
とりあえずルールに追いつこう。一旦決まり、とりあえずルールに追いつくまでやりたい。これ逃げてくんねえかな。でもな、これはね、よくない。2体はトンズラ案件です。1体が出るまで、いや、さっきのかなり良かったのにな。あんまりここ1体で出てくること少ないよね。フェニオが切れるまで、いや、2体で出ちゃうよね。やっぱ1体で出るの少ないな。で、殺しちゃったらな。で、挑発し続けたらな。やっぱ1体で出るまで粘るか。1体だけ倒したらだってあれじゃん、経験値入っちゃうじゃん。あ、そっか、逃げれば、最終的に逃げれば経験値入んねえのか。もうこいつめっちゃ出るやん。そうか、最後倒す相手に逃げられたら経験値入んねえし、こっちが逃げれば経験値入んねえから倒してもいいのか。入るけど経験値は1体分。ああ、そういうことか。1体分も入ったらダメでしょ。まあいっか、当てろ。あ、当たんねえか。一回挑発しとこう。当てろ、当てろ。当たんないんじゃもうダメじゃん。当たんないのはシンプルにダメよ。オッケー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 。もう一体になったらもう無限ループよこれは。はい、じゃあこっから雑談パートに移行したいと思います。ただただ待つのみ。これで、じゃあ999,999行くまで耐久レース。今何回食らって、あ、もうティーダのあれが来ちゃうか、先に MP が。でティーダの MP 尽きるまでやり続け、ティーダの MP が尽きるか、フェニオがなくなるまではやらせてくれ。みんな、俺の気分が、俺の気分の問題。まあ調子やね、よしよしよし。これ1万で1万入んのかな。2回目でもこの感じでやってたら案外すぐ切れそうだけどな。フェニオか MP。 これやばいねマジで、超強くない。うー、まんまと俺の作戦にハマってハリマンボ撃っちゃって。甘いね。シーマもびっくりするだろうな。あれ、あいつ弱い、弱いロンゾのはずが。お前だ、お前。ロンゾ族のことクソバカにしてたからな、シーマは。やっぱりロンゾ族を殺して回ってきたからな。やっぱあの時の怒りがシーマ、あのキマリを強くしたわけよ。あの時バカにされた怒りで、ロンゾ族をバカにされた怒りで、キマリはここまで変わってしまった。禁断の術に手を染めるほどに。でも仕方ないね、それは。ロンド族をバカにしたキマリが、あ、シーマーが悪い。99万ちゃんともらいきれるか。途中でスフィアレベル99、いや99万でもスフィアレベル99ならないでしょ多分。わかんないけど多分。だってスフィアレベル1回で結構、だって2万ぐらい必要じゃない、レベル上がるのに。1レベル上がるのにスフィアレベルが。でもティーナの MP がなくなる可能性もあるな。4、なんだかんだ挑発4使ってるから。これしかも地味にさ、間違えたらまずいから。完全に何も考えないでできる技ではない。ちゃんと指差し確認しないといけない、今どこにカーソルがあってるのか。俺カーソルミスめっちゃ多いから。
それこそ決まりいろいろ覚えすぎて選択肢がいろいろあるから、白魔法黒魔法アイテム何分耐久でしょうか。ここはこれこれ見てみんな見なくていいからね。なんで1時間後ぐらいに来てくれ。そしたらちょうど多分終わってるからみんな見ちゃいけないこの作業。ほらほらほら、俺はできる限り見れない。俺が喋らなきゃいいんじゃない。みんなやっぱ少なからず俺がもしかしてこの人面白いこと言うんじゃない、この作業中にも面白いこと言うんじゃないかって思われちゃうからさ。間違えた、危ねえ。よかった丸連打してた今ボーっと危ねえ、これでティータが倒しちゃったら大変なことになっちゃうって。え、でもほらもう10個フェニオ使ってるもんね。結構すぐなくなるんじゃないこれ。消費 MP1、 このアビリティにも使えるの強えな、魔法だけじゃなくて。サボテンダーがこのハリマンボンっていう技さえ覚えてなければ、ただ早く逃げるだけだったらよかったのに、ハリマンボンを覚えてるせいで。リュックかルールーに挑発を覚えさせたら作業中もずっと可愛い。え、そうなの、もう挑発を覚えさせるの、あのあ、なんだっけ、あれがもう全然ないんだよな、アビリティスフィアみたいなやつが。結構やっぱああいうスフィアってレアなんだな。だってユーナの挑発も可愛いもんね。ねね、はい、間違えないように、絶対どっかで間違える俺、これ喋りながらやってたら。何の話したかも分かんなくなるしな。なんならこの手の動きと頭の動きが別のことするから。でちゃんと挑発したっけともなるしな いいね、この挑発へ向かう道がさ、そのユーナは右に1回、この特殊のとこから右に1回でさ、ティーダはさ下に1回なわけじゃん。でフェニーを使うのはさアイテムまで行って、あれ挑発したしてるね。なんか全員の動きがさ同じ動きをできるんだったらさ、割と簡単に、なんていうの、脳をさ機械として、そういうライン、同じ動きをする機械にさ変換してさ、同じ動きをずっと繰り返せるんだけど、全員キャラごとにやるべき動きが違うのが絶妙に難しい。ちゃんと考えないといけないそんなちゃんと考えるほどのほどでもないんだけど、見りゃいいんだけど、喋りながらやってるとどうしてもね、この手と手の動きと頭の動きが逆っぴょになるから。これえぐいな。ちょっとじゃあ10時まであと10分間やり続けてみるか、一旦どれぐらい入るか。それで果たしてキマリに何経験値いんのか、もう壊れちゃうよこれ。危ね、マジで壊れちゃうこれ。かわいそう、ティーダとユーナが無理やり起こされて一番ダメージ食らって。こんなんあれじゃん、もうあのウルバリンとかと一緒だよね、痛みを伴うけど強い技が使えるみたいな。だから我慢して痛みを、ウルバリンもさ、この自分が死ねない体だから、この体内に爪を入れて、で毎回この手の剣から、こう手の甲というか手のこの拳のね、指と指の間から内側からこうビャンってあの爪出してんのよウルバリンって。であれ毎回痛いのよ、出すたびに。ただ自分の治癒能力が高いから、この皮膚を貫いて出てきても直せるのねウルバリンって。それと同じ今やってること、俺は直せるから死んでもいい。かわいそうこれユーナ、でもユーナじゃなくてよかったな、挑発覚えさせんの。
かわいそう、アーロンとかにすればよかった。お前だお前、申し訳ないことしたわ。男がぐちゃぐちゃになる方が幸せだよ。不幸せ、女の子がやられちゃうのは。毎回倒れさせるのかわいそう。言うな、レスカを。ユーナレスカと同じ格好してくんないかな。ユーナ、ユーナがユーナレスカコスしてみた動画上げてほしい、ショーツで。間違えそう本当に、まあ、間違えたら間違えたらいいか。これでキマリを死んじゃってさ、キマリが逃げるとかあったら、あ、キマリ殺されてさ、間違えてでそのまま逃げられたら、もうマジで全時間の無駄だよね。それが怖い本当に。まあでもさすがに1体だからないか。2ターン連続で動くってことそうそうないもん。でも男に挑発されたらムカつくよ、確かに。危ねえ。おらおらおら、こういう単純作業マジでなんか同じことずっとやり続けると何をやってたか分かんなくなるから怖い。ってなる。今俺なんか同じことを繰り返すんだったらいいんだけど、ちょっと違うっていうのがまた難しいわ、やるべきことが。これマジでさ、他の子たちに修行、例えばこの食らう子たちにさ、オーバードライブタイプ修行つけちゃったらやばくない？全員これ、全員オーバードライブタイプ修行にしてたら、多分大変なことになるよね、これね。ユウナ修行になってねえよな、大丈夫だよな。ユウナが大変な強さになっちゃう。もしユウナが修行だったら、でも修行ではないはず。あ、ユウナはあれだ、味方を回復したらみたいなやつだもんね。大丈夫だ。あ、しかも、オーバードライブタイプ、ドライブを AP2 が入ってないから関係ねえか。ドライブを AP2 が入ってるから今、キマリはめちゃめちゃ強いんだった。だってさっきね、ちょっとものの2分ぐらいやっただけでさ、10万超えてたじゃん。多分10分ぐらいやったら、キマリ以外はそろそろドライブを AP についてない。そうだね、だから、それ大丈夫か。ものの2、だって本当にこれ多分やばいぞ。多分カンストすんじゃねえか、本当に。カンストしてどんぐらいいくんだろうね。組み合わせることでさらにえぐくなるアピ。え、まだあるの？まだあるんだ。これ以上に。これだとターン数が多ければ多いほどアビリ、なんか AP 入るみたいなのあんのかな。かかったターン数によって AP 増えたりとか。すげえ体調悪いのに頑張って挑発してくれて申し訳ねえわ。これの稼ぎが倍倍？え？何それ？そんなんあんの？でももうつけらんねえからな、さすがに。もう一回つけちゃったから、もうあのラストエリクサープラス10個とかはできねえ。一番エグいのだともうみんな乾燥してる。マジか、そんなレベル？おらおらおら、99万がカウンストかな、さすがに。900まではいかないかな。もう9万9000かと思ったけど、10万超えてく、10万の桁は言ってくれたからありがてえよな。武器に空きスロットがあればないんだよね、空きスロット、残念ながら。空きスロットがない、2個の武器に2個アビリティつけちゃったから、もうこれ以上はつけられない。まあ、あんまりやりすぎたらみんな怒るから。あんまり、さすがに俺も確かにと思ってきたわ。あんまりレベル上げすぎるとおもろくなくなっちゃうなっていう。やっぱギリギリで勝ってこそシーモアとか、それこそラスボスシンとかに。まあでも決まりだけに入ってるからよかった。これが決まり以外に入ったらこれやんない。こんなグリグリ経験値入る方法やんないけど、決まりだけに入るから、まあみんな許してくれるでしょ。俺がどれだけずっと決まりを大切に扱ってきたか、見てくれたみんななら分かってくれてると思うから。俺はずっと決まりを強くあってほしいと願い続けてきたから。
それが今ここで、しかもそのために昨日俺は朝7時8時までこのサボテンダーの何町を解放するのに頑張ったから、何度もリセットしてリセットを繰り返し、サボテンダーとたくさんのだるまさんが転んだをして、なんとかここを解放させたんだ。許してくれみんな。それもこれも全部決まりが、俺許されなかった、許せなかったの。やっぱりシーモアにロンゾ族がバカにされたこと、お前だお前、シーモアに対してはもう最強の決まりで迎え撃つっていうのが、ロンゾ族をバカにしたことに対するシーモアのあの償い、償いっていうか、なんシーモアに対するね、その俺ができる最高の立ち回りだと思うから申し訳ない。ほんとシーモアはロンド族をバカにしたこと後悔させてやる、シーモアに。これマジでなんか動画とか見ながら黙々とずっとやってたいアニメとか見ながら、配信つけてないで、もしかしたら悪いみんな、次の配信では決まりがもうレベルカンスト、体力も MP も全部999になってるかもしれない。999999999全てが、その可能性は大いにあり得る。あまりにもこの作業が楽しすぎて、安全だしね、何より。決まり以外に経験値が入んないっていうのが本当によくできてるわ。うわー、どのタイミング挑発したよね、大丈夫、してないか、これが。なんかマジでどこで挑発してどこで挑発してないかが分かんなくなりそうで怖い。決まりが2回動けるんだな。でももうあと10時になるから、もう1回そろそろやめますね。まだあと2分あるけど、お前だお前、あと2分ある、時間が許す限りやり続けますけどね。でフェニオももう30使ってるからね、10分でかなり消耗は激しい。このやり方考えた人はちょっとダメだね、これは卑怯です。どんぐらいスフィアレベル上がってくれるんだろう。10分、15分ぐらい、多分15分ぐらいこの作業をし続けることで、もうハリマンボン以外しなきゃ、普通の攻撃しないんだね、挑発すると。通常攻撃、通常攻撃すればね、もうちょっとね、俺の糧にならずに済むのに、ハリマンボンしちゃうから、1万ダメージ出ちゃってんだからダメよ。決まりだけさ、全部のスフィア埋めても許されない。でもさ、これ決まりのレベル上げすぎたらさ、スフィアなくなりそうじゃない、普通に。この作業じゃスフィアはたまんねえもんな。いくらスフィアレベルが上がるといっても、あ、10時になっちゃった。ちょっとこれだけ食らわしてくれ、最後に。で次のティーダのタイミングで、終わりにします。だから多分ユーナが食らうねユーナが最後ハリマンボウ食らって終わりにしよう。よし、さあ果たしてティーダの MP は半分ぐらい使ったかな、130ぐらいあったから。これでティーダのトンズラでいきますよ皆さん。何ポイント入るでしょうか。ほい、逃げるんじゃねえからな。うわ、32万。でも32万だよね。うん、でも32万か。はあ、まあ15分ぐらいやって32万ってことは、これ1回のレベルにつき、もうこれもう AP のって
あ、AP、もう必要 AP は変わらなくなるのか、これ。ある一点までいったら多分。2万ちょいだよね、これ多分ね。すげえ。やば、気持ちいい。稼ぎが倍々。2万だよね、多分ね。2万ちょいで。頭打ちだね。ほら、でも29までしかいかなかった。はぁ。セーブしに行くか。楽しい、これ。一周やっちゃう。マジで。今日寝るって言ってさ、やめて、ずっとこれやろうかな、一人で。誰ルートにすいません。誰、まあ、とりあえずルールーは終わらせて、ルール終わらせた後どうするかだよな。まあ、アーロンかな。物理攻撃高いのってやっぱアーロンだよね。両刀にしたいもんな。アーロンか、まあ、ティーダでもいいんだけど、アーロンかティーダか、ワッカー。誰が強いんだろう。うわ、その倍のやつ欲しいな。だってもう無理だよね。今り装備は、ほら。これ、アビリティのさ、これ外すってのはないの？まあ、アビリティは一回つけちゃったら外せないの？ FF10。ないんだ、うわ。外したらな。よし。次は番、じゃあ進めるか、決まりの。たまんねえ。マジたまんねえな。いや、でもこれだけやって30か。あんまりだね。これでとりあえず、でも多分これルール追いつけないんじゃない、まだギリギリ。あとスフィアが足りなくなりそうだな。いや、追いつけないだろうな、まだ多分。これちょっとルール追いつけるまでやりたいな。ルール追いついてやっとだもんな。でルール追いついてもさ、ルールより多分弱いよね、わかんねえけど。あれ、ルルこの上行ってないんだ。あれ、ルルさ、こっち行ってないの。なんでルルこっち行ってないの。あ、ルル追いつくじゃなくてこっちがあったわ。あ、ルルこっちあったんだ。あー、悪い、ルル俺終わりかと思ったけど、なんか変な方に来ちゃってたんだ俺。なるほど、こっちがあったのか。ルル悪いことした、ルルに。こっちなんか魔法の最終形態みたいなの覚えられてるわ、フレア。あ、ルールこっち、あ、こっちがめっちゃ魔力上がる。おい、ルールと差別化できるぞ。こっち行こう。あの、連続魔法欲しいかな。でも連続魔法ルールが解放してくれてるからな。こっち一回ルールをかけるか。こっちパワーアップもあるしな、物理攻撃アップも。いや、マジルールに追いついたじゃん、すげえ。よく頑張った、ルールに追いついた。やったー、連続魔法も打てます。決まり、よく頑張ったな。ずっとルールのケツ追っかけてな、ここまで来たかどうと。嬉しい俺は、ルール。あ、ルールじゃね、決まり。本当によく頑張った。そしてお前は今から、ルールを超える旅に出るんだ。ルール以上、お前いけるってことを見せてやれよ。来た、ルール超え。あとは物理攻撃だな。
おお。いや、ルール超えました。まあ、ルールも超えるか。でも多分今レベル、スフィアレベル結構保ってるから。いや、よく来たね。嬉しいよ俺は。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 レベル上げれば、この多分ルールの終着点までいけるはず。これ誰だ、ドレインって誰だこれ。もう満足しないか。ブライマス、あ、これワッカか。ワッカだ。ワッカでもいいね、別に。今どうなってんだろう、ステータス。決まりの。魔力が43。ルルは、え、ルルより高いじゃん、魔力。え？ってことはルルより強いってこと？魔法防御ルールより低い。え、待って、ルールよりもしかして、魔法の威力高い？ちょっと待ってくれみんな。じゃあちょっと行くか。マジだ、セーブじゃない。ルールを超えたぞ、とうとう。ずっと追っかけ続けたルールを。うちの魔法担当として。頼んだぜ。なんか強そうなザコが出てくるとこってあるかな。あれか、オメガ遺跡か。よし、発進だ。ちょっとキマリ連れてっていいか、オメガ遺跡に。で、なんならさ、ルールよりは足速いんじゃないか、キマリ。ルール結構足遅いもんな。素早さが28。ティタ40。強っ。リュック59。ほら13。おい、まあ、完全ルール超えたかもしれん、キマリが。やばい、みんな、キマリ超えたかもしれない。うちのキマスさんがこの長時間、長期間にわたり頑張り続けた。でもおっぱいないぞ。あるだろ、おっぱい。おっぱいそれなりにでかいだろ、多分。脅威で、脅威で言えばルールよりあるんじゃないか。もう弱いロンズなんていないってことを教えてやろう。装備で輪っかのボール外して、で決まりの装備も変えよう。この超魔法、超魔法特化決まり。あ、 MP 超肘つけてたんだっけ。超魔法特化決まり。よし、なんかえぐいの怖い。いや、雑魚すぎる。そんな雑魚じゃマジでダメよ。え、てか相手足速。え、わ、待って。あ、ティータがなんか石化してるわ。あ、通りで。ティータ石化してたんだ。これだるいな。治ってもらって、まあ2500ね。いや、混乱すんなって。ちょっとだるすぎる、決まりの戦いを見せらんねえみんなに。頑張れよ決まり、お前の力見してやれ。連続魔法でしょ、見破れないんだ。何食らうんだろうこいつら。ハイガとか普通に食らいそうじゃない。え、弱っ、魔法が食らねえのかそいつ。決まり、ごめんって。待って、敵が強いんだけど。まだ早かったかもしれない俺たちには。俺たちにはもしかしたらまだ早かった可能性がある。もうすぐ固まるこいつ。え、大丈夫、多分別のやつに打てば。
こいつに撃ったらよ、弱くない？こいつらもしかして魔法効かないだけだよね、多分ね。こいつら多分魔法効かないだけだわ。じゃなかったら弱すぎる。さすがに決まりがあんだけ強くしたんだから。ただ決まりには通常攻撃もあるから。もうなんで避けられんのこれなんでこんな避けられんの。こいつら動き早すぎじゃない？敵の捨てが高い。あ、水半減？こいつら。それ仕方ねえか。あぶねえ。ちょっと待って。普通に全滅させられる。このよくわかんない人たちに。弱っ。強わっか。いやいやいや違うから。水半減なだけだったはず多分。じゃあブリザガで。だってルールより魔力高いんだよ。1000997。この獣捨てようぜ。でこれで待って、ルールが連続魔法でブリザガね、今1000入った。さすがにこれ1000以下だったら、1000以上だったらおかしいからね。だってルールより魔力高いんだから。あーよかった。ルールより強いってことはすごい。いやいや論争族ダメじゃない、ルールより強くなってる。すげえ感動。キマリー、あ、うちのパーティーがマジ壊滅するこのままだと。キマリーすごっ。ルールより強くなっちゃったな。悪いルール。あれ死んじゃった。ルール調子悪いだけ。いやルールがちょっと強くなりすぎた。悪いマジでこれ悪ルール。こいつらが強い普通に。あと終わり。よいしょ。ルール武器が悪い。まあそうだね、確かにそれはあるかも。ルールの武器の意味なんだっけ。ああ、これか。即死魔法攻撃 10MP/1。 いや悪くないよ。まあ、もう魔法攻撃で言えばもうこれ以上ないぐらいパワーに寄せた武器持ってるけど。決まり魔法攻撃350%だから 18% プラス、そして MP/1 と。行くか、じゃあシーモア戦。シーモアグアド倒しに行くか。みんな長かったな今日も。今日とて頼んだぜ。行こうや。あれどこにいたっけシーモア。シーモアどこにいんの。あ、シーンってあるわ。すげえ。その前にスフィアバインジロー。みんなの普通に まあやっぱおの申し訳ないけど、今の戦いの中で成長しちゃったからこいつら。パワーアタック、大変申し訳ないですが、決まりを強くする旅の途中。いやー決まりが嬉しい。ルールより強くなってくれて。あとは物理攻撃力を上げるだけだな。決まりの。そうすればもう決まりがマジで誰にも負けない最強の戦士になれるから。いやそしたらルールのレベルも上げてあげたくなっちゃうね。
いやみんな強くなるねこれ、おかげで、今のレベル上げのおかげで。マジックブレイク、おっしゃー、じゃあシーン行くぞみんな。輪っかももう奥まで来てんだっけこれ、輪っかも奥まで来てんのか、あまだ来てないか輪っかは。シーマーで、しかもあれか、まだあのシーマー対策の装備をつけた状態で、俺まだシーマーでやってないんだよね、ずっとレベル上げとかなんか寄り道してたから、やりに行かないとな。じゃあわっか、これ最終到着地点は何を覚えんの、ペナルティ 3？ なんだペナルティ3って、ワッキーか、アーロンどっから来た、こっちか、え、アーロンももう終着点、終着点だ、アーロンも。アーロン最後のアビリティは何だ、アーロンが覚えるラストの、あ、鉄壁か、そうか、あ、そうか、鉄壁マサだったのか。じゃあアーロンどうする、これこっちどこ、これ誰だ、スロースローって誰だっけ、ティーダか、アーロンじゃあティーダのとこ行くか、このまま託す、行く場所ないもんな特に。クリアした、うん、全然ずっとレベル上げてる。誰のとこ行こうかな、アーロン、ゾンビアタック、相手はゾンビになるのかな、まあティーダ追っかけるか、まあティーダ追っかけていいか、ここ開けて、変なスフィア使うのももったいないしな。結構このレベル、キースフィアレベル3余ってたはず。これ魔法攻撃だよね、魔法攻撃3つ上げた、上げたとてだよな、アーロンが。まあいずれ行くだろうから、よっしゃー、アーロンも次の世代へと移動完了。次リュック、リュックはまだ奥まで行ってない、あ、もうリュックも奥だ、最奥だリュックも。なんだろうこのアビリティは、ワイロ、なんだワイロって。リュックが今キマリとルールーが通った道に行こうとしてるのか。え、でもリュック多分キマリとルールーが通った道行っても微妙だよな。え、リュックでも物理、リュック物理攻撃力、物理攻撃力上げたらブンドルめっちゃ強くなりそうだけどな。あ、アレイズある、あ、アレイズこんな難しいとこにあったんだ、へえ。あ、アレイズ344ティーダルートいいかもね。でもこれアレイズ覚えたいな、ちょっとリュックが覚えればなんか誰かが他の人の白魔法スフィアでいけるもんな。ただめっちゃ重い、俺レベル4スフィアっていくつ持ってんだろう、5個あるからギリギリいけるか。いや、アレイズ覚えたいよな。こんな変なとこにあんの、アレイズ。なんでリュックの真ん中にあんの、アレイズ。ユーナに覚えてほしいのに。
これじゃあ移動でなんか自分が過去に来た移動じゃねえやリターンスフィアか使ってここ行ってアレイズ覚えようリュックがそうするしかないレベル4スフィア決まりに荒れ手もあったり最後はずらしてるのかなねなんかそういう感じありそうだよねあそっか決まりの荒れ手間もいいなでも決まりそっか決まり荒れ手間を使えんのか今頑張ったらレベル4キースフィアいやでもアレイズはマジ必要だなこれこれさあ、決まり、あ、ユーナをここに来させるか。あ、間違った。あ、間違った。移動しないで、そっち行かない、行かない、行かない。ユーナここに来させて、覚えさせてもいいかもな、アビリティスキア。よっしゃ、レイズ来た。まあ、リュックが覚えてくれても全然いいんだけど。ここ開通させるのって。なんかもったいない気がするな。モノマネ。うん、どうしようかな。ホーリー、あ、そうか、ユーナまだホーリー覚えてないのか。ホーリーまだ。いうのはこれから覚えます多分12あったらいけるかいやギリ足りないかな言うなホーリー 1、2、3、4、5、6、7、8 あギリギリ足りるわホーリーいや言うなもホーいや最終決戦感出てきたねいいよいいよみんながもう終着点まで行けてるたまらんねユーナのホーリーまだ打ってないからなきたホーリーこれなんだっけ迅速が分かんねえんだよな。言うな、これはマックスと。ルールーがだからどうするかだな、これな。あとは。連続も。あ、そうか、ルールーこっち行けんのか、まだ。ルールーこっち行けば、決まりと同じルートたどれるから。ダメだ、まだルールーはやることがある。決まりに負けるな、ルールー。ルールーはルールーのありかで戦ってくれ。絶対決まりに負けちゃいけない。これ決まりさ全員の上位互換になりうるってことそういうことだよね全員のところいけるみんな、ま、みんなそうかわ決まりのアルテマ覚えさせりゃよかったなあちょっと待ってユーナにさあよかったなんとかルール決まりを追い越すことができましたまだなルールはやっぱり魔法使いとして負けてらんねえよなユーナさなんか白魔法スフィアみたいないっけあないんだ白魔法スフィアフレンドスフィア使わなきゃいけないのかうわ白魔法スフィアがあればなあのアレイズ覚えられたんだけどなこれフレンドスフィアもう奥行っちゃってるからフレンドスフィアで行っちゃう覚えにリュックのところにアレイズ覚えにやっぱ言うなアレイズ覚えてた方がいいよな一回今この状態でセーブしよう
とりあえずシンプルなレベル上げをした状態でセーブ。みんな、あ、装備も変えとこうか。ティーダはよくわかんない、捕獲とかやめて、あんまりねアイテムね手に入れられてないから。あー、いい、あれ持ってないね君ティーダいい装備持ってないね、弱いねティーダね装備が。うわこれ炎吸収つけたいねこれ。吸収持ちはあいつらだけか。お、半減か、いいじゃん今に。ナイス、でこの状態で一体セーブして、で一応一回アレイズの使い心地調べたいから、もうアレイズをフレンドスフェアで覚えに行っちゃおう。ちょっともったいないかもしれないけど、いうなフレンドスフェア使って行くぞリュックのところに。移動でアレイズ覚えよう。いやでかい言うな、アレイズ覚えたらいいよ。さあ行くぞ。頑張ろう、シン倒すぞ、こっからだぞシンの戦いは。シンだけに、おーし、おーしゃー、シンだ一回シンから出てたのおもろすぎるだろ一回シンから出ていけるんだ。シンずっと待ってくれたんだ、俺がサボテンだ。10時間今日悪いことしたな。あ、またこっからか。じゃあ一旦ワッカの装備を整えさせてもらいます。すまんが道中めんどくさいので。じゃあ行くぞ。よっしゃ行くぞー。うりゃおい、うりゃおい、ヒマリも相当強くなった。みんなもホーリーも覚えた。シーマは行くでしょう。なんかあんまりレベル上げすぎても面白くないという意見もちらほらありますので、まあみんなが一番奥まで行ったぐらいで戦うのがいいんじゃないかというところでやらせていただきます。まあ後にね、わかんないけど、でクリアしちゃうと俺多分やんなくなる、やり込み要素とかやんなくなると思うから、クリア前にやりたいという気持ちがあるけど、まあでもラスボスがね簡単にクリアできちゃったらあんまラスボス感ないしね、しゃあないのでラスボスをいい具合の難しさでクリアしたいしね。やっぱシーマはさサクッと殺しちゃってるからさ、前回用心棒で申し訳ねえけどそういう過去があるから、やっぱちゃんとシーマといい勝負したいって気持ちはある。やっぱシーマはかっこいいからな。行くぞ。ゴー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 。でアレイズの使い心地が悪かったら戻る。久しぶり、15時間ぶりぐらいじゃない、シーモア待っててくれたの、ずっとそこで悪いことしたね。シン、私はえ、吸収いずれない。でもとりあえずあの吸収時間はそう無限に、敵の吸収はたちがユーナレスカを滅ぼした、究極召喚はつけられてるから、つけたから吸収装備はユーナとルールーは持ってるから、誰も真を止められない。でもファイアなんだよな最初。止めてやるよ。なら感謝する。あ、これティーダー多分これウォーターガが食らうよね今ね、ファイアだから。あ、ユーナからなんだ。うわ
ユウナからか。まあ、しゃあねえか。ドゥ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 ル。これ T だじゃなくて、あそこ決まりだったらよかったな。これまず T だ、オーバードライブするか。じゃあせっかくだったらチャージ&アサルト食らわしてくれよ。おい、うまい、一発でいけるようになってる。あれだ、水属性の攻撃してんな俺。あれ、これ食らってない。あれ、炎の反対って水じゃないんだっけこのゲーム。あ、そうだ、忘れてた、ファイが連続で打ってくるんだ。うわ、吸収強すぎ。吸収はでかこれ。はい、意味ない。はい、吸収意味ない、バカ。あ、氷か。水は別に半減でもないな。でこれで黒魔法で、じゃあ連続魔法をブリーザーが最後まで属性関係上げてやったな。ポケモンが邪魔する、ポケモンがマジで邪魔する。2724、ちょっと魔法の殴り合いしてもらっていいっすか、ジャッキマスさん。こういう時のための決まりよ、キマスさんが見せてくれます、真の殴り合い。あ、これね、一回ね、キマスさんね、どれだっけな、マイティーガード、これやろう一旦。あ、決まり、経験値武器になってないっけこれ。大丈夫だよね、武器変えたんや多分。でユーナがヘイス顔してもらおう。シェル、あ、もうシェルもなってるわ。強っ、今の決まりのやつ。じゃ決まりにリジェネでも打っとくか。あ、間違えた、ヘイスが打とうと思ってたんだ。リジェネでも打ってくかじゃねえや。はい、食らわない。この二人は回復する。あ、もう ガードなんだ今。そうか、あれついてるからガードなのか。はい、意味ない。はい、回復。おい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 、どうした、シーモア。そんなもんか、対策されちまったら。結局伝説の召喚師も老師もこんなもんなんですね。甘えてんなよ。しかもまだうちの大本命最強の魔法使いは動き出してないからな。どうなるか分かってるか、うちの最強の魔法使いが動き出した時に。来た、現れたぞ最強の魔法使い。全ての技を入手している男、誰よりも努力をした男。それが努力の力じゃ。うわ、同じぐらいだ。同じぐらい、でもすごい、同じぐらいまで行ったんだよ。めちゃくちゃすごくない、あの決まりがルールと同じぐらいの魔法を打てるようになった感動。ルールの方が強えな。だって決まり、あの超魔法特化の剣持ってるからね。お前の欲しがる好きや希望はあります、それは決まりです。希望や夢、デスペル。あ、これ全員のあれがなくなっちゃうやつか。いや、デスペルはうまいね。あの決まりがルールと並んでる、すごいことだよ。何もできずに里降りた決まりが、今は違う、やっぱりロンゾ族をバカにされたのが相当苦しかったんだろうな決まり。わかるよその気持ち、全てぶつけてやろうぜ努力の天才。努力ってのはね、誰でもできることじゃないんですよ。なんか光り輝いてない、シーモア。どうした、なんでシーモアこんな光り輝いてんの。強いぞ二人、この魔法軍団で。多分これ終わったら多分ね、物理のターンが来ると思うから、さっき多分魔法の時間だと思うんだよね。やばい、マジで強い。気持ちいい、ルールと並んで戦ってんのが本当に嬉しい。俺の好きな FF10 の好きなキャラ2人、
その二人が肩を並べて、なになに、アルテマ、え、アルテマってやばくない、あ、アルテマ来てるわ、あ、ルールが、ルールだけこれ、全員、あ、全員っぽくね、ルールだけ、あ、全員っぽいな、あー危ない、その後は耐えてるギリギリ、あ、よかった、危ない、よく耐えた二人、ほらこういう時決まりの体力の多さが大切なんですよ。これね、まあ、ルールも耐えてるけど、なんかわかんないけど、体力が多いから補助側のこういう魔法とかを打つキャラはやられがちなんです。最初の時と同じこと言ってる、忘れてました、もう完全に15時間ぐらい前の話なんで。フェニオ、アルテマって強くね。次何の攻撃してくるかな、わかんねえな、まあいいや、もう決まり、何も考えず攻撃だけし続けてくれ、これが決まりの強さってこと教えてやる。全体回復欲しいな、全体回復はないのかな、これだってアルテマもう一回来たら死なない、アルテマってそんな2連続で打てるような技じゃないでしょ、さすがに。それ俺甘く見すぎ、シーマーのことバカにしすぎ、大召喚士様だ、老子だから2連続じゃ打てんって。多分よくがね、魔法ファイヤーが打ってきて回復させてくれるって絶対。あー、なるほどね、属性が変更されるのか、何それ、ウォーター、ウォーターになったのかな、あ、あ、え、違う、氷、氷だ、連続魔法も覚えちゃってんだから、色尺には厳しいです皆さん、このゲームウォーターと氷の違いが分かりません、強い、あれこれフェイスがで、あーこれ言うな、本当はフェイスがしたいけどな、一回回復かさないとワンチャンアルティマされた時やばいな、で今は俺に任せてくれ、ルールは自分を回復するのに専念してくれ、戦い担当は決まりで十分だ、マジで強くなってる決まりが嬉しい超強くなってくれた決まりが、あ、これ X ポーションじゃなくてあれでよかったな、メガポーションでよかったな、なんだ、どうした、この光り輝くときは何の意味があるんだろう、デスペルなんか意味ない、意味ない、もううちのキャラはね、みんなこれヘイスが思い出したのが、ユーナにヘイスが思い出してマジでよかった、超強え、隙がなさすぎる。で本当はね、この戦いの後物理が効くタイプになった時にさ、このままキマリが続投できるとかあったらいいんだけど、そんなこともなさそうだからな。はい、これユーナ大丈夫かな、回復してあげた方がいいかな、リュックでこいつからなんか盗めんのかな、盗んでもらうか、一旦光の魔石か、光なき世界へ、なんだ光の魔石くれんのに、いやアルテマじゃん、リュック死んじゃうこのままと、アルテマでどういうダメージなんだろう、決まり体力マックスだから多分大丈夫だと思うんだけど、デスペルでシェル解除してアルテマって思ったんだろう、あぶねえ、連続攻撃、あ、なかった、いや決まりほんとよかった、本当にキマリがいてくれてよかった、キマリがいなかったら終わってたよ、うちのチームは、キマリすごいよ、キマリは、アルテマはシンプルに魔法のパワーが高い攻撃ってこと、じゃあアルテマは全部貫通関係ない、
が何を打ってくるか。次、あ、属性変更だ。ウォーターになったってこと。え、今頃遅くない？もう次の攻撃で死ぬでしょ。ああやっちゃったね。その装備変えんのに一旦使っちゃうんだ。はあ、やっちゃったね。でもマジでリュック足速いんだな。このまま多分続投だと思うからヘイスが打っとくか。一応本当は回復したいけど、あ、リュックに回復してもらえばいいか。アルベド回復薬はアルベド回復薬でもよかったけどな。いや、これアルベド回復薬アルベド回復、いやでもめっちゃ打てるわ。アルベド回復薬2回打てるわ。リュックの足が速いおかげで。めちゃめちゃ足速いな、リュック。マジでヘイスト使ったらやばい。賄賂ってなんだ。ギルの力で敵に帰っていただきます。どういうこと？敵を返せんの？え、シーモは帰るかな、ギルの力で。絶対帰らねえだよな。まだアルベド現役ね。すごいね、最後の最後まで。え、これさ、でも倒しちゃうよね、もうこの子たち出番なしで。まあいいか、たまには。もうだってほら、あのエースであった T だとワッカが出ずにだよ。終わりです。つえー決まり、マジで。ワイラやり込みに必須レベル。へえ、なんで帰っていただくのが。おい、いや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 、最強になった決まりの前にそんな変な格好で出てこられてもって感じですわ。ロンド族をバカにしたこと後悔するがいい。え、本当にこれで死ぬの？弱くない？めちゃめちゃ。もう一段階ぐらいあると思ってんだけど俺。今だ、2階に送っちまえ。え、そんな送れるの？え、嘘。待って待って、目つぶって、アーロン、アーロン目つぶって、アーロン見てるたら送られちゃうって。アーロン目つぶってね、グラサンかけて。私を消すのは、え、やはりあなた。シーマめっちゃ弱くない？私を消してもスピラの悲しみは消えはしない。直視したらダメ消え。え、マジでシーマ送られちゃうの？マジか。え、だってあの時あのロンゾ族倒した後のシーマは超強かったけど。でもこれ多分キマリを強くしたからだよね。多分普通だったら魔法担当が一人しかいないから結構苦しむ羽目になるのかもしれないけど、これ多分キマリを魔法担当にしてた恩恵出てるよね、これ絶対。よかったぜ、キマリをルールルートそって育てて。ふぅ、え、セーブポイントないの？怖っ。あった、よかった。これキマリを多分ルールルートで、ここのシーマはアルテマの一発や。え、そうなんだ。うわー、じゃあ絶対あれがシーマの中で一番強い。あのシーマはマジで間違えたな。まさかあんな強いと思わなかったんだ。あのなんだっけ、用心棒が、用心棒が悪いよあれは。あれ、タワルト安息を求める魔物があと10体。え、なんか長そう。それ俺昨日あのサボテンダーでやったんだけど、10体のサボテンダー捕まえてくるみたいな。同じことやらされるのこれ。またこれワッカが今もしかしてさ、最終シーモア戦でアニマ出すと特殊セリフやって。ええー、聞きたかった。そうだ、アニマ出しよかったな、シーマンのために。ミスった。そうか、まあ仕方ねえな。いや、これ多分でもキマリ強くしたおかげだよな、こんだけ魔法、魔法攻撃しか食らわないもんね、あいつね、通常より。俺がキマリをバチボコに強くしたおかげで。あれ、ここにもあるわ、なんかこの分かりづらいマップ。はキングダムハーツみたい。あ、開く、開きそう。開いた。シーンのなんかすごい思ったよりメカメカシーンだな。
ラストリクサー使えないやつ。でも今30個ぐらいあるからな。いいね、キマリがめっちゃ大活躍だったね今。嬉しいよ。行くべき道が2個ぐらいあるね。マジで嬉しい、キマリが活躍してくれると。うわ、びっくりした。何、え、何、ここのマップ目見れない？見れるはず。真の体内、死せる夢の都。え、あれってこと？なんだこれ、なんだこれ、生かしてくれないってこと？生かしてくれない感じ。あ、そういう感じか。ザナルカンドってこと？ここじゃあ危ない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 。アゴパーになりそうね。なんだ、いけないのか。え、どういうこと。下に宝箱がある。これ乗れるわけないんだ。これは多分邪魔してるってだけだよね。これ多分乗れるやつがあんのかな。乗れないよね絶対。ヘイストかけたら乗れそうじゃない。こっち、あ、こっちだ。あー、すごい、戻れなくなった。おお、なんかない、違うか。そうか、真の中にザナルカンドがあったって言ってたもんな。あ、セーブポイントある。これもしかして、あの普通に雑魚へ出てきてないよね、輪っかのおかげで。ここの雑魚へ見たいたらいいかな。なんか敵出ない方が雰囲気あるけどな。なんかこういうラストダンジョンって雑魚出ちゃうとなんか萎えない。あ、これ強そう。多分エンカウントなしついてたから。ん、ああ、ちょっといろんなとこ行ける。あ、でもこっちは行けても意味ないところかな。行ってみよう。反対側行くのが好きなんだ。あ、これさっきのところじゃない。さっきのところっぽいな。あ、違うか。宝箱あったとこじゃないの。え、めっちゃ降りられる。あ、すんごい。うわお、うわ、強そう。こいつら強いやつじゃん。戦ったよねあれの時。メガなんたらで。じゃあワッカとティーダが、あ、でもこれ一回アーロンでアーマーブレイクしてもらわないとダメか。こいつら、こいつらも強かったよな普通に。あんま油断はできないな。雑魚兵、雑魚じゃないもんなもう多分。で、キマリはこういう物理攻撃に対してはとても弱いので帰ってもらいましょう。え、強っ、今のクリティカルか。ちょっと物理軍団がね今あんまりいいとこなかったから。え、強くない？どうした？俺たち、俺たちが雑魚の中では弱い方かま方かな。俺たちが強くなりすぎてる。え、なんでこんな、別にそんな強くしてないよこの人たちは。あそこで出てきたやつより弱いのかこいつ、もしかして。あそこで出てきたやつが強す、あ、回復されてる。あそこで出てきたやつが強すぎたのか、なんなら。バッカ超強いね。あれでもなんか弱い。あれ？さっき俺、あんまパワーブレイク、アーマーブレイク、パワーブレイクしちゃった、間違えた俺。あ、間違えてパワーブレイクしたっぽいな。アーマーブレイクじゃなかったんだ。ティータ回復しちゃうな、でも。キマリ、一応攻撃してみるか。かわいい、キマリ。キマリ、やべえな。マジで弱えや。いや、いいか。普通に、魔法使えばいいか。
に連続魔法。あ、強い。あー強い。ひまりさん強くなりましたね。でもみんな死にそうです。ワッカ倒してくれよ。よいしょ。いや、ザコ一体にかかる時間がえぐいな。あ、でも1万5000経験値くれんだ。結構くれるわ。リジェネアーマーってなんか強そうじゃない？めっちゃ。やっぱハイポももっと買っときゃよかった。大枠屋に売ってもらったハイポーションがそろそろ。セブンザクイーン、なんだ、誰の、誰かの装備っぽいよな。違うな。あ、ピンチにドライブ。ユーナがピンチにセーブ、ほんとだ、セーブザクイーン。ユーナがピンチにドライブする武器。MP1 がいいな。でもな、強そう。でもめっちゃいざとなったら必要になるかもしれないな。なになに、いじめられてんだけど。いや、やばい、臭い息。あ、よかった、臭い息じゃない。待って、本当に今までのボス級のやつが普通に雑魚兵として出てくるじゃん。やばくね。死の宣告する？グラノソだよな、死の宣告。回し切れ、あんまり強くねえな、うちの。自爆する？セーブしたよ、大丈夫。あんま強い技覚えてねえな、死の宣告とは食らわないでしょ、こいつ絶対。ガードされそう。え、5ターンでいいの？超楽ちんじゃん、じゃあ。シュッ！キマリは物理攻撃低くて混乱しても安心だから強い、確かに。そういえばそういう性能はあったな、キマリ。え、おじさん、鉄壁がいい。え、キマリ、なんか。ユーナと、あ、リュックがなんか奪えそうじゃない？え、リュックも強くしてあげない。これみんな強くしてあげたくなっちゃうね、このゲーム。万能薬か、しょぼいな。これマジでみんな強くしてあげたくなっちゃうな。ゼロって何？アーロンさん、ゼロって何ですか？どういうことですか？あ、ワイロ、ワイロやってみよっか。いくらで帰ってくれるんだろう。1000円とか。経験値はもらえないのかな。1000円で帰ってくれるこの人。あ、3分の1の確率で臭い息吐くんだこいつ。これで見逃してください。かわいい。めっちゃかわいい。どう、あ、ダメだ。3分の1でそんな安いボルボルじゃない。1000円じゃダメ。あれみたいな用心棒みたいな感じじゃないのかな。じゃあ結構お金払わなきゃいけないのかな。やだな、だったら。なんかさ、状態異常無効みたいなのあればいいのにな。魔法防御プロテスとかはあるからさ、状態異常無効があればいいのにな。あ、ホーリー撃ってみたい。撃ってみよう。希望の光を。どんな感じなのホーリー。うわーすげえ。真珠。うわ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 、え、強っ。ユーナ、ヤクサ引き合ってきた、まずい。まあでもリュックとユーナだから大丈夫か。あ、混乱、あ、おじさんだけ混乱してるわ。160万ギルで帰ってくる。そんな、あ、おじさん危な。ホーリーエグ。あ、やばい、ずっとこれバーサクになってる。あ、バーサクはまずくない。あ、よかった、よかった。死の宣告書でよかった。ありがとう、ありがとう、決まり。
危なかった今。バーサクで毒はマジで終わりかねないからね。限界突破武器があれば持っていく。マジか。いや今キマリア見越してたんだね。でここの敵強いから嫌なんだけど。これなんでいけないの？え、終わった？もしかして俺罠にはめられた？入っちゃいけないとこ来た。これ一生登れないんだけど。ちょっと待って、登ってる最中に敵が来たらだるいから一回輪っかの武器変える。何これ、どういうこと？なんか滑んない場所があんのかな。ええってやばくないこれ。終わった？あ、終わった。みんな一生出ることができなくなっちゃった。あ、登るがあるんかい。上がれるんかい。ジャンプして降りてきたから上がれないって勝手に思い込んでたわ。ダメ、やっぱ思い込みってよくないね。不幸にするわ人を。みんなさ、どっちがいい？雑魚兵見たい？雑魚戦見たい？テンポよく行くんだったらエンカウントなしのまま行くんだけど、デブしとこ。なんかきつくなったら雑魚戦でレベル上げるのはいいよな。今もう十分レベル上げちゃったからな。レッツゴー。あれ、なに、コケラ。いやいや、なんでボート見てんの。危ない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 。上から撃ってきたんだから避けなさいよ少しは。頭打ったら死んでたぞ今。なんだこれ、なんだこれ、あれ、スフィアみたいな。前なんかさ、あのほら水中で入ったやつみたいだね。何これ、でっか。あ、入れる。10体の敵みたいな、何だったんだろう。何、ゼロ、何左下ゼロって、ゼロ、何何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 、どういうこと。何の、その氷柱が床から出てきてる。どういうシステム。何をさせられてんの俺は。何このゼロって、いて。え、あ、こいつ戦ったことある過去に。ヘイストだ。なんかせっかくだったらドライブするか。えぐい、えぐいドライブしたいな。なんかねえかな、えぐドライブ。あ、なんか水のさ、いや黒の魔石と、え、聖なる魔石1個しかないんだ。魔石あんまねえんだよな問題は。黒の魔石と、水の魔石で、はい、ネガバースト。あれ、なんか前もネガバーストなった気がする。あんま強くねえ。やっぱ9999で止まっちゃうと、テレポ&テレポ9999で止まっちゃうとあんま強くねえな。まずとりあえずヘイスがみんなに、もうユーナが本当にずっと強いな。これ硬いんだっけ、硬いかな。一回やっとくか、アマブレイク。あ、硬いガードだわ。スロー、遅くさせられた。でも属性が効かないって言うんだったら、あ、 T だ、武器がダメじゃん。これ属性付きの武器ダメだな。あの硬みが水属性ついてるのが悪いわ。スロットしとくか。あ、スロットもダメだ。あ、スロット無属性全部揃えなきゃいいんじゃね。スロット揃えなければ。あ、揃っちゃった。くっそー、もう雷になっちゃった。もう俺のお茶目さん。どうしようかなこれ。賄賂で帰ってもらうことはできんのかな。異界の風で滑るのこいつ、でかっ。片身って元から水ついてたっけ。え、ついてない、つい、俺がつけた片身に。
でもなんかついてなかった気がする。俺そんな意味わかんないことしたの当時の俺。デスペル、バリーン、サンダーが打ってきたか。輪っかがぐちゃぐちゃにされてます。輪っかにもヘイスト打ってあげるか。どっかの段階で強化される。あ、そう、オーバードライブ、油田、哀れなやつだ。これあれかな、あの吹き飛ばすやつの方が良かったかな。でも吹き飛ばし効かないよね多分ね、こんなかっこいいやつだし。こんなかっこいいやつが吹き飛ばし効いたら、でも外見的には吹き飛ばし効きそう吹き飛ばしの方が良かったかも。ジュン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 、バババババーン。あ、言うな、ホーリー打たせりゃいいんじゃね。ホーリーってだって無属性ないでしょ多分。しかも1で打てんだぜホーリー。おい、なめんなうちのユーナを。ホーリー、ホリさんと宮村くん、真珠アタックと、うわー強え、ユーナ強え。ちょっと回復しますそれ。ちょっとユーナが第一戦級になった、いきなりやばい。1でホーリー打てんのダメだろこれ。これやっちゃいけないコンボかもしれない、 MP 消費1のホーリーは。MP 消費1のホーリーはちょっとヤババかもしれない。これヤババ、バイク、これ何なの、シテーションゼロ、これどういうこと、これ何をさせられてんの。俺やっぱ若、現代の若者だから説明してもらわないと分かんないよ。こっち行けない。え、ホーリーを覚えて言うのは誰にも止められないね。現代の若者だから何をすればいいか教えてくれないと対応できしかねます。指示待ち人間なんで俺は。どういうこと、この触れってこと、氷に。なんかすんごいの出てきた。でも言うな、ホーリー覚えてるし大丈夫。ヘイスがしてホーリーしとけばもう勝てねえ、負けねえだろ。こいつ食べられちゃうやつだよ。でもね、地震に注意、長期戦になるので HP の残りよく見てたね。長期戦になる、笑わせてくれますね。うちのパーティー見てもそんなことが言えるんですか。こいつ黒の魔石くれたはず。体力の泉か、避けろ。うわ強い、それはちょっと強いぞ。でもアレイズももう覚えちゃったんだよね。いやー、こりゃたまんねえわ、こりゃたまらん。こいつ誰食らうかな、闇の魔石。いやちょっと待って、うわ食らった。もう9999以上いかないのか、普通に戦ってたら。なるほどね。ティーダ、ティーダも出しとくか。あ、アーロンで物理攻撃の、あーこれはマジ。デフォだと一部の召喚じゃ、そういうことか。これアーロンで、あいつの攻撃力、あ、アーロンじゃなくて攻撃力下げるやつはティーダ覚えてた気がする。パワーブレイク、そうだよね、これでかい。いやガード、え、パワーブレイクで9999、こんなもんはね、ホーリーですわ。いやホーリーマジ強い。うわー、ホーリーのこの天元突破、上限突破見てー、どんぐらい食らうんだろう。捕食されるティーだな。いやー殺せませんよそんなんじゃ。あ、吸い込むやばい、強いはず。ティーだが吸われる、耐えろティーだ、踏ん張れ。足の裏になんかスパイクとかつけて、あー食べられちゃった。
かわいそう。でもホーリーがある。いや待って、ホーリー強すぎだろこれ。いいのかこんな強い技覚えちゃって言うな。しかも1で打ち放題。丸飲み系は好き。あー倒しちゃったよ、ほら強っ。うちの子たちティータに経験値が入りません。アロにもやば。これ何、左下のゼロもよくわかんねえんだよな。これマジでわかんないんだけど、何刺されてんの俺は。これさ、あ、なんか落ちてる。これオールリターナー、なんだこれ。あ、消えた。え、なにこれ。え、技スフィア。え、なにこれ。あ、2個2になってる。あ、なんか不動の太刀、なんだこれ。あ、いて、なんだこれ。うわ、なんかすごいの出てきた。なんだこいつ、初見さん。アーマーブレイクを使うと、初見さんいらっしゃい。かっこいい、なんだこいつ、超好みのやつ出てきた。でもアーマーブレイクを使うと、うん、体力、お、え、ダメじゃん。使うと、え、ダメじゃん。使うとに騙されたんだけど、使ったのに。じゃあホーリーだよ。ヘイスがかけてホーリーです。どういうこと、どっか狙えるとかでもないよね。あれ、え、アーマーブレイクを使うと、いて、え、あ、え、あ、えおよよよ。でもホーリーなら全て解決してくれるはず。だってホーリー確か消費 MB85 とかだぜ。それが1で打てちゃうんだよ。これ多分禁止だよね。これダメなコンボだよね。ほらもうホーリー強すぎるもん。え、なんだこいつ、嘘つかれた。使うと、じゃあ決まりであれするか、奪えるかもしれない。こういうでかい敵は一回決まりでライブらしいよ。はい、ライブーラー。片寄りで見守ってる。アーマーブレイクが有効だが強力な反撃を受けてしまう。え、受けてしまうの、受けてないけど。全体魔法攻撃のシュトルムフレーム、全体物理攻撃のボディープレスのどの攻撃も大ダメージ。え、じゃあどうすんのこいつ。じゃあシンプルに魔法で戦えってこと。あ、ボディープレスだ、やばい。あー、そんな強くない。じゃあ魔法で戦いってことなのかな。じゃあうちの魔法戦隊が戦うでしょう。うちの魔法戦隊強いですよ。敵にしたこと後悔させてあげますよ。凍ってるところにお水をチュー、押し流してしまえ。いや強い、うちの魔法戦隊あんま舐めた飽きまへんで。魔法戦隊決まれんじゃん。マジでうちの魔法戦隊強いぞ。え、これ待って、ホーリーの連続魔法とか、覚えたいね。うわ、じゃあ間違えた。ユーナがホーリーにいるときにこの二人にフレンドスフィア使わせるべきだった。え、連続魔法って黒魔法だけかな。白魔法は無理かな、もしかしたら。あ、黒魔法を使います。だダメだ、さすがにそこは対策されてた。え対策済みでした。ホーリー、連続ホーリーは
連続魔法なんだからね、連続で白魔法打ててもいいよな。これでもさ、みんなにさあれしたいな、なんか物理とか魔法対策の技使わせてあげたいけど、みんな1で打てます。あ、マジだ、あぶね。うちの魔法戦隊は全員 MP1 です。最高です。さあ何してくる。ああ、何がしたかったんですか今。あらららららら、ら、残念残念、強いでちゅねー。でも俺たちの方がもっと強いでちゅねー。マジでたまらん、クソ楽しい。なんかアーマーブレイクを使ったら反撃されるって書いてあったけど、反撃もされねえしな、よくわかんねえわこいつ。ただ体力が高いだけです本当に。なんかコンボ攻撃とかあったらいいんだよね、水に濡らした後にサンダガをすることによって攻撃力が倍になるみたいな。いや、ただホーリーがちょっと強すぎるなこれ。なんか攻撃がみんなカンストし始めたね。いいことなんじゃないの。俺今日夜ご飯食べたっけ。うわ、ピザ食べたい。この時間でピザ届く、それ届かねえか。あ、出た魔法。あ、弱い。届くんだけど、何時までやってんのこれ。ピザ屋0時までやってる。うわー、ね、ピザ頼んでいいみんな。ピザ頼んだらダメかな、腹減っちった超ピザ食いて。500円で買えんの、何それ、すごくない、この時間にピザ届くのっていうか。ピザ屋すごくない、ウーバーイーツよりすごいじゃん。あ、待って、リュック出してなくない、リュック出してあげたいな。星のカーテン、ピザ食いながらレベル上げ絶対楽しい。もうレベル上げね、普通にストーリーだよ。レベル上げはもう終わったよ、十分。もうめっちゃ強くなっちゃった。でも多分ちょうどいいぐらいだろうな、俺シーフードね。うわ、どうしよう、ピザ食べたいな。そうか、でもピンポン気づけないかもしれない、ゲームやってたら。よくないな、ちょっと待って回復しよう。いやこれ MP1 がな、ここでも使えればな。もったいないよね、なんで MP1 戦闘中だけなんだろう。これマジでよくわかんないんだけど、どういうこと。なんか3って書いてある、なんか集めんのかなあれ。これ避けながら、あのたまに出てくるなんか変なコアみたいなのを集める、あれかっていうゲーム性ってことは。消えちゃった。いや、ほらぶつかっちゃうと敵に当たっちゃうよってこと。うわ、なんか強そう、やばい、ルール。あー、でも実はね、この子もね、アレイズ持ってるんすよ。あ、でもリュック、まあ、リュックの MP なんか使わねえから、いや。リュックもアレイズ覚えてるんすよ、ちゃっかりね。なんかめっちゃ強そうじゃないこいつ。ただ、キングベヒモス、倒すとメテオで反撃って何？恐ろしいやつなんだけど、なんか絶対ボス級のやつがボコボコで湧いて出てんだけど。とりあえずヘイスが確実にボス級のやつが
当たり前のように湧いて出てんだけど、どうなのこれ。倒すとメテオで反撃ってどういうことなんだろうな。あ、マブレイク。倒すとってどういうこと？何を倒すと？倒すとの意味がよくわかんねえな。ちょっとライブラしてみるか。すげえ体がなんかかっこいいな。筋肉質みたい。あの、あ、マイティーガード持ってる。爪での攻撃や雷属性の魔法とともに行うしゃくり上げは大ダメージ。死亡直前に放つメテオにも注意。メテオは物理ダメージなのでプロテスや三角での防御が有効。へえ、そうなんだ。え、メテオって全体かな。多分全体だよね。死亡直前っていうのがいつなんだろう。そのもう死ぬ瞬間ってこと？だから最悪相打ちになる可能性があるってこと？これ怖いな。ちょっとセーブ結構前だもんね。マイティガード持ってるよな。さーて、じゃあ戦ってもらおうか。決まり、マジ魔法使いあ、何聞くか。これデスとか聞くかどうか見とけばよかったな。ジオスゲイノって何？死ぬ瞬間になんかなるやつだっけ。強っ。3400入る。サンダル打ってくんだ、あ、弱っ。え、俺たちもしかして強くなりすぎた。これ召喚獣出そうかな。まだ早いか。ホーリー打つか、とりあえず。でもホーリー圏内になったらジオスゲイノってなんだっけ。死ぬ瞬間に打ってきたんだっけ。だからこの関係ないんだっけ。あ、強っ。物理も全然効くんだ。じゃあちょっと物理軍団も一体出てもらって。今時ラですか確かに今時ラですか。待って、もうこれユーナ下げなくてよくなっちゃったぞ。ユーナがホーリー打てるせいで下げる必要がなくなっちゃった。今までユーナやっぱりやることない時下げるざるを得なかったけど。ユーナ下げる必要なくなっちゃった。でメテオ物理攻撃って言ったよね。だからこれユーナ一回全員プロテスかけとくか。よかった、あれ見といて。でルールも攻撃しとこうか。うわ待って、マジで頼むか迷う。みんなどう思う？めちゃめちゃ気持ちよくなれずに絶妙にぬるくなった。え、レベル上げすぎた？なんか上げすぎってことでもないと思うんだけどな。俺は結構でもあのサクサクで楽だけど楽しいけどね。だからこれボスじゃないし、あくまでだボスだったらもうちょい強いでしょ。なんかあいつやったせいであのインフレしちゃった気持ちが。あのなんだっけ、あのオメガ遺跡行ったせいで完全に気持ちがインフレしちゃった。あいつが強すぎた、マジで。あいつのせいだよ。マイティーガード、あ、盾か。マイティーガードってなんだ。あ、全属性の防御か。え、きつくない。あ、ただユーナがいますから。そんなもんはデスペルなんですよね。え、ユーナがマジで万能すぎる。つえー、ありがとうユーナ。好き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 。めっちゃぶんどっとけ、一生分取ってくれ。はい、あ、マジで攻撃しちゃった。今もうホーリー圏内だったのに。さあここでメテオを打ってくるか。俺たちはプロテスをかけているので。死に際のメテオがどれぐらい。オープンねー。はあ、プロテスかけてたら大丈夫って言ってたけど。オープンねー、マジで危ねえ。ちょっと待って、よかった今。はあ、それはちょっと危ねえ。マジか、マジか。
危ねえ、ちょっと待って、ここ油断ならん、早く抜けたい、ちょっとやばいやばい、これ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 、魔導士の杖、なんか技めっちゃ装備手に入ってる感あるな。プロテスって別じゃん、え、なんかプロテスをかけたらいいみたいな言ってなかったっけ。お、強っこれ、うわでもな、1、これ1つい、これに1つけたい、 MP 消費1が欲しい、めっちゃ強い武器拾わせてくれてんじゃん、なんとかの太刀も拾ってなかったっけ、あれ拾ってないか、でももうな、今持ってるやつが本当に強いからな、正直それ以上はないよな。あぶね、拾ってるよね、でもあんま強くなかった、拾ったとしても目に止まらなかった。ちょっとこれ手前にさ、これクラッシュバンディクシステム、手前にこの氷柱が出た時に分かんないから、手前にカメラがずっとぐるぐる回ってるのがうぜえ、カメラ固定してくれ、カメラマン誰だこれ、10ゲーム白魔法スフィア、でかい白魔法スフィアはホーリー覚えさせられんじゃん、決まりに。ナイトランサー、危ない、あ、ナイトランサーは決まりか、うわ最強の物理決まりが完成するわ。で持ってんだよねそれあ、でもプラス1か、え、ここで手に入るアイテムめっちゃ強くない、武器、ただ拾うのがむずい、ケットシー&ネクロルール、最強のルールになるときが来たんじゃないか。あ、即死だけだ、え、即死攻撃かい、へえ、でも MP 消費1つけちゃってんだよな、今ね、今の他のやつに、新しく手に入った武器にな、 MP 消費回がつけられたらいいんだけど、あいて、あ、こいつそんな強くねえやつだ、ヘイストかけてくれるんですよね、回復、ちょっとこれ召喚した方がいいかな、ユーナのあれがずっと溜まっててもったいない気がする。今更即死持ってもそうなんだよね、だったら普通に4つからのやつ出てくれた方がいい感はあるよな。いやマジユーナンがさ、これ下がる理由がなさすぎる、まあ、さっきみたいなえぐい技打ってくるやつに対してだったら下がった方がいいかもしれないけど、サイレス沈黙、わ沈黙はやばいね、直そっか、確か金の針じゃない、どれだっけ、あれサイレス直すのってなんていうアイテム、やまびこ、そうか、ユーナンが一人で完成した、マジでユーナン強すぎる、あ2分の1じゃんこいつ、攻撃属性攻撃じゃあ T だ、すげえ今無駄な技打ったってことか、アロスさん今のカコンって音はさ、あれだよね、関係ないよね、ひるんでるもんね攻撃した時、え、です、あ、避けて、あ、おじさん、おじさん何してんの、おじさん、デス撃ってくんだ、うわダリ、サイレスはデュアルショック4のバッテリーが少ない、まずい、でもユーナにはアレイズがあるから、もうレイズなんて弱い技は使わないんですよ、レイズがあるんで4000体力マックス回復でーす、アデュース、やば強、ユーナに起こしてもらいたかった、なるほどそれは確かに一理ある、
これさ、ユーナン死ぬかな、ヘイスがしたら。おじさん死ぬかもしんないな。デュアルが浮くか。もう 1MP1 消費のやつがあると、マジこれぬるゲーにならないか。あ、これユーナンさ、全員にあれしたいね、あの魔法反射のやつ撃ってあげよっか。リフレク守備の弾に魔法攻撃反射シュで、自身にもリフレクしよう。だってデスも撃ってきたし、魔法いっぱい撃ってくるから。ファイが、うぃバカはい、もう護身完成、完全に護身完成。あいつだって通常攻撃ないでしょ多分。もう何してもこいつらに攻撃をすることはできない。ピザはいいのか、ピザどうしようマジで。はい、ザコ意味ない、パキーン、はいパキーン。お、覚えろよ、学べよ。なぜ学ばない。そしてホーリーが控えてると。もう相手がどれだけ素早い動きで動いてこようが関係ねえから、デスプレイしなくていいや。はい、学ばない。せめてね、魔法属性がね、半減じゃなくて回復があればね、何も嫌なことはなかったのにね。ティーダ出た、リュックって出たっけ、ルールーと決まりが出てない気がする。リュック一回出てもらうか。で、ブンドレ、あ、異界の風ブンドった気がする最初に。で、これはルールーに、あ、ルールじゃねえや、リュックにヘイリフレク。で、まあ確率でぶん取ってくれ。いや、うまい、異界の風確か必要だもんね。魔力集中、いや、まあ、あいつ魔力集中したところでね、あたしたちみんな仲間だもんげ。よし、え、ピザどうしよう、みんなラストオーダーとかあんのかな。何時までな、ラストオーダー。ドミノピーザ受付中。あー、もう頼もう、腹減ったし。ちょっと待って、みんなピザ頼ましてくれ。安いのあんのか、なんか特になさそうじゃない。59分に電話して嫌がらせしよう。まあでも仕方ない、嫌がらせとかじゃなくない、それに関しては。それ嫌がらせじゃないでしょ、普通に。なんていうの、そういうもんでしょ、向こうの仕事だから仕方なくない、その時間までやって。だからそのラストオーダーとかはあるわけじゃん絶対。あ、なんか16時までだと安いとかあるんだ。1600円、デリバリー限定。1200、ああ1400円、ワンツーハッピーレンジって何があるんだ。メニュー、やばい、メニュー見てる余裕はあるのか。俺は、俺ね、一番好きなのがね、ガーリックマスター。あ、これじゃん、見つけた。S サイズを選ぶガーリックマスター。うわ、いや、ガーリックマスターオンリーでいいかな。ガーリックマスターオンリーでもいい気がする、ちっちゃいやつだと。
みんな何が好き？ドミノピザとニンニク入ってるやつ、そう、ガーリックマスター、めっちゃうまいよね。ちっちゃいサイズだからな。なんだこれ、新しい期間限定のドミノズバーガー、バイビーフ。なんだバイビーフって。お金かかるのかな。ドミノスバーガー、絶品チーズバーガー。なんだバーガーって。ピザで、あれ俺の好きな唐揚げがなくなってる。ドミノピザからツナ入ってるの、わかんない。あ、ツナ入って、俺ツナあんま好きないんだよな。注文完了。俺名前打ち込まなきゃいけない、本名特定されるかもしれない、みんな。俺んちの本名と住所が、まずこの時間までやってるドミノピザで特定されない。こんな遅くまでやってるドミノピザってもう少ないとかない。鳥が足りない、あーなのかな。あ、そっか、今鳥インフルエンザとかあるもんね。お支払いに進む。あ、クレジットカードしかない。おい、クレジットカード、クレジットカードどこだ俺の。あった何この時間、すごく幸せな時間だね。ストーリー中だぜ今ストーリー中、みんなこういうのってレベル上げとかあったら分かるよ。ストーリー中にやることか。でもお腹空いちゃったら仕方ないよね、いくらストーリー中といえど。じゃこれピンポンに気づけないな。問題は、問題があるとしたらピングポングに気づけないという。オッケー、頼んだはず、頼んだはず。そう、エンディング中にエンディング中にね、ウーバー来たらやばいよね。届いちゃったらちょっとやばいな、これどうしよう。一回配信切る一回配信切るっていうパターンもありだよ。で30分ぐらいかかるみたいな話あるから、ムービー中とかにね。え、何に当たったの今、何もなかったでしょ。うわ、やばいやばい、こいつはマジでやばい。しかもアーロンの体力が少ない。観覧はしてない。あ、アーロンだけこなしてる。しかもこれバーサークなってる。あ、やばい、これマジでやばい、マジ頼む、許して、本当にごめん。あ、よかった、アーロン、よかった、優しいアーロン、偉い。アーロン、偉い。展開によってはエンディングでピザ食いながら、キマリが死ぬシーン見ること。なんでキマリが死ぬんだよ。死なねえよ、キマリは。ゆっくり万能薬を。すピンポンに気づけない可能性が出てくるぞ、これ、マジで。30分後ぐらいだって。すごいね、ピザ。あれ、アロンがなんか最後生きたいと回復させて生きたいと死んでいった。なんて優しいんだ。
これ召喚しちゃおっか。ちょっと余裕がないな。スローもかかってる。なるほど、だからゆっくりだったのか。これちょっと危ないな。いや大丈夫か。アレイズあるもんな。でも3回に1回臭い息でしょこいつ。3分の1で臭い息は結構こいつやばいのよな。3回に1回臭い息がね、こいつちょっと強さがえぐい。あ、リュック死んじゃった。間違えた。あ、リュック、そっか今、あ、リュックヘイスなんだっけ、あれしてやんなきゃダメだったのか。悪いことしたリュックに。3分の1だから連続臭い息あってもおかしくないね。 33% リュックどこで死んでるのというかすごいとこで死んだなリュック。ユーナン、次ユーナンだから、まあこいつは普通に炎 1.5 倍か。これ水属性、あの魔法使いたち呼んできた方がいいかもな。魔法使いだったら物理攻撃そんな強くないし。お、強っ。いや超強い。ナイス魔法使いで、ヘイスがかけてあげて、めちゃめちゃリュックが動いてくれる。リュックに回復使わせた、回復使ってほしいな。ユーナがマジでやばい、フラフラしてる。でルールに変えよう。よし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 、これはかなり頑張った。 うまくいける。でも臭い、でも臭い気でも大丈夫かこいつらだったら。あのね、ルールのね武器にね即死攻撃がついてるのがねちょっと危ないかも。こいつマジずっと強いな。モルボル、なんだっけ、なんとかボルボル。ただマジでファイガが強い。 1.5 倍は伊達じゃねえな。そして君はホーリーをしとけばいいと。いやユーナがマジでもうこれ前線から多分消えないでしょ。あ、ルールにヘイスがしてもよかったな。ただこの後怖いよ、気をつけようね。この後、え、3分の1は引かん。 30% でしょ。 30% は引きませんよ、そう簡単に。慣れてくると愛着湧きません、こんな恐ろしいやつ。気持ち悪いし、俺目がいっぱい。あー、3分の1引くじゃん。そんな簡単に引けないよ3分の1。あー、みんな混乱してるわ。あー、よかったみんな。あ、でもねこれ毒で全員死ぬ可能性。いや待って、マジで毒で全員死ぬ。危ない危ない危ない、何してんの。毒で全員死ぬ本当に。え、何何何これ、何食らってんのこれ、何食らってんの。やばいやばいやばい。あ、ユーナ死んだ。ちょっと待って、まずい、まず毒で死ぬ。ルール耐えて、それ、あ、ルール、ちょっと待って、ここでやばくない、ルール、やばい、マジでやばい、どこで死ぬ。あ、終わったかも俺。耐えて、それそれ耐えて、それで混乱回復し、回復しない、これ。あ、終わった。ねえねえ、結構長いよこれ。ピザなんか頼んだからだよ、ラストダンジョンで。真の中に届くはずがねえんだもん、ピザ。ねえ、ピザは真の中には届きません。そりゃそうだよ、はあ、ちょっとピザ頼んだからやめよっかピザ頼んだからやめよっか。ダメだ、召喚すればよかった。ピザでも食えというモルモルの生き流れ。
そうだね、一旦じゃあピザ休憩挟むか。今日ストーリーどうしようかな、どんぐらいまでいけるかな。ちなみにストーリー的には、でも全然進めてないもんな今。どうなんだろう、このもう今日中にいける？3時間ぐらいでストーリー。結構キャラクターたちはみんな強くなったけど、もう短い。あ、本当。じゃあちょっとピザ届いてやるわ。今日クリアするわ、目の前ね。オッケー。じゃあごめん、ピザ食べるから1時ぐらいに再開でいい？ちょっと遅くないけど、まあ明日日曜日だしいいよね。なんか俺も元気になってきたから、面白いからこのゲームが。眠かったはずだけど、なんか元気になってきたから、ピザ頼ん食べて、でまあ食べ終わったら再開ってことでいいっすか。血糖値スパイクとか言って寝れない、まあまあまあ多分寝ない。 FF10 面白いから。でピザ食べて、じゃあ、この後再会で。寝ない。見に来て、遊びに来て。頑張るから俺。FF10 面白いから。頼んだ。じゃあ、また後で。ピザ食ったら眠くなるけど、絶対眠くなるけど、頑張るから。FF10、終わり気になるし、みんなで、このザナルカンド、戻らないで欲しいな。ティーダ。でもさ、俺何が怖いってさ、FF102 の表紙にティーダがいないことなんだよね。ユーナがなんか短パン履いてカッコつけてんだよね。それが怖い。本当に。知りたくなかったな、FF102 の表紙。だからこれ、リマスター版作った人が悪い。なんなら。リマスター版の表紙をちゃんと、リマスター版で初めてやる人に対して、なんていうの？なってない。足りてない配慮が。リマスター版で FF10 を初めてやる人に対してのね、配慮が足りてないと思います。ティーダ消えたら言うならこんなはっちゃけないだろ。確かにそれも一理ある。まあいいや。じゃあちょっとピザ急いで食べてね、また皆さんと共に FF10 クリアしたいと思いますので、よかったら、待ってていただければ幸いかなと思います。またちょっと深夜にはなってしまうんですけど、再開しますので。ネタバレじゃないからティーダの再開。あー、なるほどね。そうかそうか、ティーダが生きてるか生きてないかがだから出ちゃったら、テンツーの表紙でティーダがバチンってカッコつけてたら、あ、ティーダ結局生きてんじゃんみたいになるからってことか。確かにそれも一理あるわ。まあよかったら、ちょっと遅くなってしまいますけど、まあ、もし皆さんもね、軽食とか仮眠とかして、最後に迎えてくれればいいなと思いますので、よろしくお願いします。それでは一旦お開き。お疲れ様でした。